はい、トミサです。藤山子です。はい、テッドです。お願いします。お願いします。お願いします。2021年12月28日雑談第383回の放送が始まりました。はい、この雑談放送は毎週ほぼ火曜日20時からニコニコ生放送の三人称チャンネルにて会員限定の公開収録という形を取らせていただいております。お願いします。よろしくお願いします。さあ、いよいよ年内最後の雑談ということになっております。なりました。なりました。あっという間だったね。あっという間、あっという間よ。あっという間。2021年、次から2022年の雑談になる。そうだ、動画は31日に上がるんだね。本当に年末だ。もう年末も年末だね。のお昼か、ちょうどちょうど最後だ。世話しない時に行けないですか。31日どうなの。まあ人によっては世話しないな。お昼とかってちょっと忙しそうな感じしない。31日、まあね、年越しに向けて、年明けに向けて準備をちょっとしないといけないね。うん、なるほどね。そばどうしようとか、ね、そういうのも考えたりとか。ああ、投資欲しいね。まあ大体はもう何もしてないんじゃないですか。活動をしてない。そうだね、うん、活動してない人が結構多い可能性もある。うん、もうぼーっとなんか特になんもねえみたいな。そうだね。うん、でテレビ見てもなんかなんだなみたいな感じで、うんうん、ぼんやりしてる人もまあいるかもな。そうですね、ちょっといろいろとあれか、報告しなきゃいけないこともあったりなんだりするんだな。そうだ、そうですか。そうだっす。そうだっす。まずね、じゃあ、一個ずつ片付けていこう。うん。先週、12月22日。はい。私、誕生日でございまして。おめでとう。多くの方のなんかお祝いコメントだったりなんだりで。え？絵なんかも描いてもらったりとかね。もう。誕生日からそんな経った？まあまあほぼ1週間まあ水曜日だったからね。そう、ほぼ1週間経ちまして、うん、なんかトレンドにも乗せていただいたみたいな感じで、まあ、ありがたい。乗りましたか。でお二方からもね、翌日22日かに、なんかこういろんないろいろ届きまして。お、届かした。うん、何が届いたんだっけな。お、確認しましょう。確認していきます。もう1週間も前だからね。そうだね、もう2人ともちょっと忘れてるから。あ、もう忘れました。あると思うけど、まあささっとね、うん、簡単に言うとペイさんからは、うん、まあ、いつも通りこうメッセージカードとともに今届くんだけど、メッセージカードに、まあ、2個送られてきて、うん、1つがもう少し大きくご覧なさいというメッセージカードとともに、うん、Kindle ペーパーホワイト、はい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 、見れるやつだ。そうだね。いや、よう見てっからさ、うん、ご飯食ってる時もよう見てっから。そうだね、唯一の楽しみだから。そう、もうちょっと大きくやっぱ見ないと、そろそろ危険になってくるから。が届きまして、はい、うんうんうん、送りました。でもう一個が、メッセージカード、24時45分君はいい匂い、うん、っていうのとともに、ネイルオイル、ウカ、UKA ウカのネイルオイル2445、これ、うんうんうん、雑談で取り上げてたやつだよね。そう、あの時に、うん、あれいつだったっけ、結構ちょいちょい前だよね。1ヶ月前ぐらいかな、乾燥対策の時に。そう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 、冬の乾燥対策みたいなお題の時に何か教えてもらったやつで、うん、その時にもうカードに入れときました。うんうん、あ、その時にもう入ってたんだ、すでに。そう、もう鉄道さんにじゃあこれ送ろうと思って。なるほどなるほど、うん、うん、まあこの2つをいただきまして、うん、まずこちらの、感想というかなんというかさ、うん、いやいや、そうだね、使用感も含めね。そうだね、うん、これはどっちのパターンがいい。何、どっちのパターン。知らない、知らない、僕の。だから褒めて落とすか、落とすか褒めてってこと。落とすか褒めて、ね、どういうこと。落とすか褒めて、なんかあるの、パターンが分かんない。大人としてのそのなんていうの、いや本当に良かったですよ。あ、違う、鉄塔として。あ、なるほどね。マジありがとうございました。鉄塔として本当に嬉しかったです。ありがとうございます。いや、ちょっとやっぱもういらないね。そういういらない、そういうのいらない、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 いいよいいよ、大丈夫だよ。でもあのね、Kindle のボールペーパーホワイトに関してはマジ軽い。まずおめちゃくちゃ軽いくて、うん、まあ、画面の大きさ的には俺の携帯も基本的に大きいからさ、あれなんだけど、うんうん、まあそれでも横に広いから、
かなりでっかく、だ漫画とかもさ、うん、あこんな感じで読めるんだっていうのは結構良かった、おそういう意味では。なるほど、うん、あそういい感じなんだな。ただまあ若干そのページをめくるときに、うんうん、ちらつきがちょっとあるんでね。それは別に俺のせいじゃない。これはね、なんかその Kindle 側のも問題らしいんだけど、調べてみたところ、アプリの問題かな。あだと思う。多分あれもそもそももうそれ専用のアプリしか入ってないってことだよね、うん、多分そうだと思う、うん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 、だからそこだけ気になるかなって感じ、ね、でもまあ慣れちゃえばみたいな感じか、うん、慣れちゃえば全然、そのレビュー書いてる人も慣れちゃえば全然気にならないです。いやそもそもさ、うん、まあそれも含めなんだけど、うん、あなた携帯液晶割ってたでしょ。あどうさ気づいてないか。あ知らないです。あそうだよね。えそうなのよ。いやガラスをね、うん、割ってんのかなって思ったの、うん、なんかちょろっと見たら、うん、バッキバキになってて、あれそうなんだよね、あれと思ってさ、こんなんじゃ何もできないじゃないと思ってたんだけど、電車の中で女子高生がよく割れながら、そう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 、いやまさにそうまさにそれの状態で、あれ俺、うん、これもさ、もう本当にちょっと前なんだけど、うん、iPhone12 かなのプロ使ってたところなんだよ、うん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 、使ってて、もうふとした時にあっ落としちゃって、うん、で綺麗にそのなんていうの液晶画面の方からパンと落ちて、うーんでまあ落とすこと時々あったけど、まあなんだかんだ大丈夫だったの、うん、だから大丈夫だろうと思ってパッて、うん、あ持ち上げたらさ、上の方がもうバッピシッってひびが入ってて、あでえこれそのあれだけかなと思ってたけど、もうダメだった、もうきっちり液晶がひび入っちゃって、うん、で俺やっぱその状態ではどうしても使いたくないっていう、うん、のがあって、いや使ってたじゃん、でだから、うん、もうすぐに頼んだの13、いやそう速攻でしたら、なんかやっぱあんまり売れてないからなのかなんか分かんないけど、もうすぐ届けられますみたいな感じでさ、あまあ時期もちょっとずれてるしね、そっか、うん、もうずれてるね、うん、でもうほんと2日3日ですぐ行けますわみたいな感じだったから、じゃあそれまでちょっと我慢しようっていう、そのほんと空白の期間にを見られたって感じ、ペイさん、うん、いやしめしめと思ったんだよみたいな、あーなるほどね、割れてらこいつつって、うんそう割れてら、読みやすかろうみたいな、あこれはいけんなと思ったら、ね、すぐちょっとこれ見てっつってさ、うんうんうん、まあ俺割れてんの知ってたけど言わなかったの、あはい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 、割れてないみたいなこと言わなかったんだけど、うん、もう次はなんかもう鉄道さんからさ、ちょっと見てよって言われて、まさかの iPhone13 よ、一番新しいのに急にしてて変えたかびっくりしちゃった、うん、そうしかもすごいヌルヌルなの13、そうえ違うの、なんか違うんだよね、そうプロ、うん大きいやつ、うん、大きいやつじゃないか、プロに関しては、うん、120出るんだよねフレームレート、ああそうなんだ、結構そうそうそうびっくりした、うん、なんかずっと出るわけじゃないんだけど、うん、アプリとかをパッて開くときにの開き方がちょっともう違う、なんかああなんかぬるっとしたわみたいな、うん、すごいな、へえ、うん、そうでも消費電力とかがあるから、普通になんかこう静止画とかあんまり必要ないところは120出さずにみたいな、結構内部で変動してるんだろうね多分ね、そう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 、可変みたいな感じ、すごいですね、すごいです、うんいいなあ、うん、まあまあそれは iPhone の話だから違う、いいなあ、そうそうそう、全然違うのよ iPhone いいなあ、別に喋んならもうどんどん別に、どうせ iPhone いいよいいね、そうでまあまあまあだから今後使ってみてどうかなっていう感じかな、うーんなるほど、うん、でもう一個の、ネイルオイル、うん、に関してはこれは俺もさ、その雑談で勧められた後に気になって、うん、買おうかなって思ったの、うん、うんうん、でそしたらね、その後、その人が DM を送ってきてくれたのかな、ツイッターで、うんうん、で、どうやらその2445の方は、精油っつうのかな、エッセンシャルオイルっていうんですか、あ、いいじゃん、うんうんうん、っていうのがその成分として含まれてるらしいので、うん、ひょっとしたらその猫ちゃん、猫を飼っている場合はちょっとあれかもみたいな風なのが来たの、うん、届いたの、あれ猫が、まあこれも諸説あるらしいんだけど、ちゃんと調べてみたら、うんうんうん、猫が分解できないようなその
成分が含まれてる可能性があるから、ひょっとしたら猫が舐めちゃったら良くないことになるかもみたいな。結構あるからね。そう、それもまたちょっといろいろあって、悪いって書いてるサイトもあれば、まあ、大丈夫ですって書いてるサイトもあって、ちょっとよく分かんない状態だから、まあ、結果的にあんまり良くないかもしれないねっていうところに落ち着いてるらしいので、ひょっとしたらちょっと良くないかもですっていうのが来たから、うん、だから、俺はそれが入ってないベーシックっていうのを買ってたのよ。なるほどね。なるほど。その人の勧めで、でなるほどっつって、で、うん、店員さんから送られてきて、あ、うん、なるほどみたいな。うん、あ、4号、なるほど、4号来た。でもその人俺には教えてくれてなかったから、それは、うん、それはまだ猫ちゃんがいないからだろうね、多分ね、うん、気使う、俺には気使ってくれたんだろうけど。でこれがだから届いた時にさ、うん、あ、来たなと思って、ちょっといや嬉しかったのよ、だから、うん、単純に、いやこれ いいなとも思ってたし、うん、これもこれで欲しかったやつだったからいいなと思って。お、ただそのツイートするときどうしようってすごい悩んじゃった。あ、これは何、うん、で、違うやつ買ってるのはなんかその発表はしてたの？深夜の雑談では。いや、そこ追っかけれねえんだよ。それ深夜すぎて。それは別にしょうがないから全然いいの、うん、全然いいの、かぶってんのもしょうがない。あ、そういうことだ。だけどそのだから俺がこれ届いたよって言いっぱなしにしちゃうと、うんうん、例えばじゃあ私も猫飼ってるけどこれにしようっていう人がいたらあれかなと思って。確かにね、そうだね。だからそのちょっと変なツイート、猫がいるならこっちよっていうので僕は持ってたよっていうツイートを、まあ、見た。それは見た、それは見たし、まあ、ちょっとうん、そうなんだと思った。じゃあ何も言えねえわって思ったわ。ちょっと粋じゃないなとは思いつつも、でもまあちょっとね、それで誤解が生まれるとかな。いやいや、それはだって猫ちゃんが一番だからさ、うん、それはやっぱり、意外とあるからな、それはしょうがない。そう、なんか意外とある、俺も全然知らなくてさ、それを、うん、だから、あ、そうなんだって、ちょっと逆にちょっと発見みたいな感じで、なんかあれ気をつけた方がいいんですよね、毛髪のミノキシジルが入ってるやつとか。ほう、ミノキシジルって何？うん、だいたいその毛髪量を増やすのに使う液体とか、頭に育毛剤っていうのか、はいはいはい、育毛剤、発毛剤、はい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 、ああいうのにはだいたいミノキシジルっていう成分が入ってるんですけど、そう、汁が入ってるんだ、うん、そう、汁が入ってるの、あの汁を、うん、は猫にあんま確か良くない。そうなんだ、そうなんだ、そう、いや、そういうのもだからさ、やっぱ知らんじゃん。そうだね、分からんね、うん、消化しづらいとかっていうのもなんかあったりするし、うん、怖いね、なんかそういうのあったりするっぽいから、ね、そうそうそう、だからちょっとずつ学んでもいかないとなっていう感じもですね、うん、そうそう、で、まあ、だからありましたね、うん、ペーサーからまたのは出先で使おうと、うんうん、いう感じで、でこの間ちょうどさ、そのドンさんはいなかったんだけど、うん、ペーサーと俺とで、あと神様とおにぎりくんが来てちょっと打ち合わせするっていう、うん、神様っていうのは、うちらのグッズとかをデザインしてくれてる人なんだけど、はいはいはい、その時に今ちょうどそれ持ってってさ、うんうん、これそペーサーからもらったネイルオイルだよ、うん、じゃあなんか男子3人がなんか、あ、そう、あ、どうやるんすかみたいな感じで、そうそうそう、興味津々寄ってたかって生まれて初めて見ましたみたいな感じでさ、うん、ちっちゃいとか言って、ちょっと、そう、こう、ちっちゃい、これでこんなすんのってペイさんが驚いてた、うん、あ、これでこんな、あんな中で3000、4000すんのみたいな、ちっちゃいみたいな、いいお値段だよな。いや、結構いいお値段なのよ実際、うん、そうで、まあ、じゃあちょっと濡らしてあげるよみたいな感じでさ、うん、塗り方もまあよくわかんない。俺もまああんまよくわかってないんだけど、なんか、うんうん、なんつうんだろうね、ボールペンの先みたいな感じでさ、うんうん、なんか爪にコロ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 するのよね。うん、そしたら、そう、オイルが出るのよ、うんうん。ボールペンの先、ベアリングがなんか回って、うんうんうん、でそれで片方に塗って、こう爪をこうシャカシャカって合わせてなんか塗るみたいな感じなんだけど。へー、うん、なんかもう神様もう初めてやったんだけど、神様もうベッタベタにしちゃってさ、うん、そう、テッカテッカテカのベッタベタ。ペーザーはなんか結構普通な感じだった、うんうん、テッカテカにしちゃって、なんか多分 2,300 円分ぐらい使っちゃったぐらいテッカテカで、それを横目で見てたおにぎりくんがなんかもう、うん、俺もいいっすかみたいな感じで、そわそわしだしちゃって、初めて塗ったみたいな感じで、なんか男4人で塗ってこうテカテカしてました、うん、なるほど。うん、なんかね、その2445の方はちょっと柑橘系っぽい感じの匂い、
でも甘い感じだった。そうそう。でも俺のその買ったベーシックっていうのはもっと甘い、甘ったるい。あ、そうなんだ。うん、なんかなんだろう、いやマジで甘いんだよな。ココナッツ。ココナッツだね、俺は。そうだ。あ、日焼け止めの時の匂いかも。あ、なんかイメージできたわ。ああいう系の匂いで、まあどちらも 甘い匂いだけど、まあなんか塗ってる感ある。すごい。なるほどね。いい感じ、いい感じですよ。多分バトルフィールド見てたな。そうだね、バトルフィールド。そうだね、結構未来だな。まあ、なので今後も使っていくことにしましょう。アーモンドの匂いになって。ああ、なるほど。ああ、なるほどね、なるほど、ね、なるほど。あの生産カリの時の匂いね、うん。ああ、モンドシュペロペロのやつ。ペロのやつだ。生産カリ、生産カリ、生産カリの匂いがする。怖い、急に怖くなっちゃう。そうだ、気づかないかもね。そしたらね、生産カリ入ってても、うん、確かに。そうだよ、うん、それで死んじゃう人。なるほど、って書いて死んじゃう人。そういうところから始まるんだな。なるほどね、コナン君は。で、ドンさんから、ドンさんから、これ前もあった、前何の時やったんだっけな。普段はこういうなんかペラってめくるちっちゃい紙で、ギフトカードだよね。そう、カードが届くの、貼ってあって、うんうん、だからなんかちょっとおしゃれな感じもするし、うん、パッて開いた時の面白さみたいな、うん、あと、うんうんうん、写真で撮った時も面白いんだけど、うんうん、ドンさんからはね、これは分かんない、ドンさんの設定だったのかどうなのか分かんないけど、 まずその、うんうん、一切放送されてない。あ、それはね、あのね、何、それはしょうがないやつなんですよ。しょうがないやつなんだ。それはしょうがない、サイズ的にしょうがないのかな。それはね、うん、そもそもギフト設定ができないアイテムなんですよ。 あるよね。あ、そう、なるほど、あるんだよ、そういうの時々。そ そう普段はだからドンさんとかに送るときとかも、うん、いわゆるなんか包み紙に包まれて、うんうん、色が3色か4色くらい選べるんでね、うん、でまあ緑とかあるから緑で送ってくれたりするんだけど、ドンさんからはもうその箱に直接プチプチがくるまれた物体が届いてる。そうなの。だから、うん、もう一つまあ、それと関連したものをつけて、でそっちはギフト設定できるから、そっちで対応しようと。なるほど、なるほど。そうしたんですよ。なるほど。で2つ送ってくれたんだけど、まず1個その梱包されてないやつが届いて、で何の、いつもならさ、メッセージとかとか何のメッセージもないものが届いたのか。これ、ま、ただの間違いなのか何なのかそれは分かんなくて、これ俺、ま、今日届いてるし、ま、届いたのはコーヒーメーカーだったのね、全自動コーヒーメーカー、ちょっとちっちゃめの、いや結構いい感じのやつだったんだけど、うんうん、だからこれ多分プレゼントだとは思うけど、うん、何もないのは何なんだろうっていう。いや、なぜ一緒に届かなかったのかがちょっと疑問で仕方がないんだけど、バラバラというか、まあ本当時間を、うん、数時間分けて届いたんだけど、うんうんうん、ちゃんとその一緒のカートに入れて頼んでるんだけどね。あ、でも多分なんか場所が違ったのかな、うん、ね、倉庫が違うとかあったもんね。分かれちゃう、分かれちゃったんだろうね。分からんもんな、残念ながら。まあ分かれていて、でその後に、コーヒーの、まあ、なんていうかな、豆っていうか粉っていうか豆かな、うんうん、全ね、AGF さんが出てるのが届いて、うんうん、で、まあ、メッセージ、まあ、カードっていうか、まあ、ペラペラのペラペラなんていうのかな、アマゾン、レシートでしょ、もうあれ、まあ、レシート、そうだから、ドンさんの名前もあればその商品名も書いてあるし、うん、なんなら値段も書いてあるし、いや、そう、もう最悪だよ、もう最悪だよ、もうそう、ギフトが一個もないんだよね、だからね。100歩譲ってそれでもいいけどさ、ギフトで送ってんだからさ、なんでギフトで送ってんの、値段書いてんだよ、ね、値段は書いちゃダメよね。うん、いや、まあまあこ調べないさ、一応出てくるけど、そういうものの値段って、でもまあそういうのは調べないし、うん、そういうことじゃないっていうのは分かってるけど、うん、きっちり何書いてあると、あ、これぐらいかっていうなんかね、なんか分かっちゃうよね、なんでかな、なんだみたいな、なんでだったんだろうね、なんでかな、ギフトカードがないのまたかと思ってさ、うん、でまあ、一応書いてあったのは、まあ、開業もなしでね、ずっと横に、うんうん、全自動で冷えた心までも温めてくれる、その冷え切った心救えます、クリスマスと共に乗り越えかねます、そう、このコーヒー豆全ならドンピシャって
多分ね開業結構してると思うんだよ。してます。開業だから、えなんか縦読みがあるのかどうなのか。まあなんかいやもう縦読みは一回ドンさん失敗してるから俺ので。そうね、だなんか読んだらなんかあのでもクとソがあるからクソには一応なりそうだなみたいなことなんか変に考えちゃったりしてさ。いやもう普通に開業してるんですよ、読みやすいように。あ普通に読みやすいようにしてるんだ。4行にしてるんですよ。うん、あなるほどなるほど、うん、いやだから俺縦読み全速走全速走ってなんだろうなとかさ、斜めだろうかなとかいろいろ考えてしたけど何もならなかった。驚く、びっくりしたな。多分ねその領収書、うんうんうん、明細書に記載されるタイプのコメントだと、はいはい、おそらく開業されないんじゃないかな、うん、開業されない。いや本当にそのまま行く。前もそうだったよね、うん、三角スペースぐらいで、うん、なんか済ませようとする、うんうん、そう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 、多分そうなっちゃってるんだと思う。いやだからこのバージョンがあるのかと思うとさ、うん、難しいよね。いやそうだからね、長い文章はねちょっと怖いと思って、うんうん、だ今回は俺ショートにしたの。もしかしたらもう一行で開業されなくてもまあ変にならない。そうなんか時期によってなくなるみたいな話を俺の時あったじゃん、2人のやつがレシートで言われてたから、うん、いやもしかしたら可能性あるかもなと思ってちょっと短くはしてたんだけど、うんね、俺じゃなくまさかドンさんだと思わなかった、ね、短いので使ってるからね。そうだよ、しかも2枚ね。むしろだから ね、なんかそのどういう状況、在庫がないのか何のか分からないけどさ、結局分かんない。ドンさんに渡してほしかったなら、うん、だからフェイザーの方がちょっと早くあれだったのかな。でドンさんの時にはもうなくなってたんだ。なくなっちゃったんだろうな、ギリギリだったんだな。切ねえな、びっくりしたよ。時々こういうことが起こるんでね。うん、では全自動の使ってみましたけどすごい調子がいいですね。あいいですか、うん、よかったよかった。これ豆もいけるっぽいから、うんうん、今までずっと粉でやってたんだけどフィルターで、うんうん、あ豆からいけるのいいなと思って。え豆を中に入れて、じゃ多分ガリガリやってくれるんだと思う。ジャリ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 やってくれる、全自動でやってくれる。えすげえ本格的じゃん。そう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 、 いやいいんですよ、ちょうどいいサイズ感もちょうどいいし。そうなんか何サイズか結構あったんだけど、うんうんうん、なんかそんぐらいじゃないと思って、うん、なんか一人でやる分には本当全然ちょうどいいので、うん、これはなんか今後も使わせてもらえそうだなと。良さそうね、なんなら今もそうこ、ま豆の方はまだもともとあった粉があるから、うんうん、そっち使っちゃってからにしたかったからまだ飲んでないんだけど、豆もねなんかね結構売り切れとかもあってかなり悩んだんだよね。うーんでもなんか良さそうな豆だったな。いやなんかね良さそうだよ、うん、それも良さそうの中の一つかな、うんうん、だからで今までさその豆を、うんカルディとかか行ってさ、うん、買うときもやっぱ引いてもらってたんだけど、うん、これ引いてもいいですかってちょっと待つみたいな、それが豆のままいけるのはなんかちょっといいな。そうかそうか、そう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 、確かに確かに。なので今後も楽しみにという感じで、いやそんな感じのお二人の、ギフトもらいました。あよかったです、うん、次はドンさんだからね。あ案外すぐなのよ。いやすぐなんだよね。そう俺とドンさんって案外空いてないから、空いてないんだよね。そうそろそろちょっとチラチラ考えとかないと。お願いしますよ。ドンさんはまだなんかコロコロ趣味が変わるからむずいんだって。そうですね、前回はだからペンとか。そう、あ確かにね、あのもうペンはいらないですからね。ペンはペンはいらないですよ。まあまあまあ、まあ、バイトしたんだよ、あれ使ってくれてんだよね。あ、まあ、もちろん使ってくれたんだよね、うん、使いましたし、今は使ってなくても全然いいのよ。使ってくれたっていうのだけあればお休みいただいてますか。お休み期間、ほんお休み期間入りました。じゃあなくさないでくれさえすればなくしませんさ。あるありますあります、ちゃんとありますよ。そうある場所さえ覚えておいてくれればそれでいい。ボースの中に入れといてほしいわ、ペン立てかなんか用意して。あーなるほどね、なんか飾っとけよ後ろに。あそれは考えになかったね、もらったやつだよ。あーそっか。まあそうだね、うん、俺もペン飾るってのはないもん。なるほど、そんな感じでございましたと。はいはい、続きまして、うん、これはいつだったかな、うん、これも24日か、うん、我々また新たなグッズを発売させてもらったんですね。これがまあなんていうのかな、 アパレルっつうの、うんうん、まあ、いつもとちょっと違う雰囲気。そうだね、 T シャツとパーカーを、まあ、結構いいお値段のするものを、そう、うんうん、出して、ただもうこれあれだよね、パーカーがもう ないのパーカーもうないそうですね。そうなんだ、うん、
うん、ちょっとびっくりしちゃった。あれじゃひよったんじゃない、もしかしたら。あ、おや、まあ、いい値段するからね。そう、ひよったんだ多分。まあ、これもさ、もともとこのそのちょっといいもの出したいねっていう話は、うんうん、去年とかぐらいから実はあって、うんうん、そうだね。まあなんだろうな、ちょっと言葉難しいけど、いわゆる我々グッズとして服もとかパーカーとかもまあ出させてもらってるじゃない、うんうんうん、でそれはそれでまあ全然普通に着られるいいものなんだけど、うんうん、なんか服もさ、こういろんなこう、まあ、なんていうのかな、いい表現するとグレードっていうのかな、まあいいもんもあれば、まあ、普通に着れるのもあれば、うん、まあ、いや安いものもあればみたいな、こういくつかいろいろあると思うんだけど、うんうん、でまあなんかちょっといいものを作ってみたいよねみたいな、ふわっとした感じで、そうそうそう、本当にふわっと、うん、まあ例えばグッズも、まあうちらのもアパレルみたいな服もいろいろあるけど、デザインが、うん、まあちょっとこういわゆるグッズ寄りのものみたいなものもあれば、まあ普通に着られるようなものもあったりみたいなんだけど、うん、なんかこう普段使いできて、どうせならせっかく作るならなんかちょっといつまでも着れるようなものがあったら、なんかパッと見わかんないぐらいが、うん、良さそうじゃないみたいな、ね、ちょっとやってみたいよね、一回そういうのなんか出しても面白そうだよねみたいな、まあ話をしてて、でこうそこからかなり時間が空いちゃったんだけど、いろいろやんなきゃいけない、あれやろうこれやろうみたいなのでね、普通のやつも出したいねみたいなので、うん、でまあ本当にようやく今年のクリスマス時期に、うん、出たね出たね、うん、出ましたね。これがね、まあ、今ちょっと本当に売り切れてるところで言うのもあれなんだけど、うん、そうなんだよね、まあ、本当に結構ねいいんだよね。いやいいですね。服としては相当いい、うん、T シャツもいいしパーカーもいいし、うん、パーカーは紐とか T シャツもそうかな、タグとか、そうだね、うんうん、シルエットとかポケットの感じとかね、ポッケ何回言ったか、うん、俺そうだね、もっとこっちがいい、もっと大きくしてほしいとか、そう、もうちょい深くできないみたいな、そう、まあもちろんその作る側の意見っていうのもあるし、うん、こうじゃないとちょっともう価格がどうしてもとか、うん、そういういろんな兼ね合いでまあ作ったんですよね。うん、うん、まあ、まあきっとまた、おいやこれで終わりってことないと思うんで、いやだとは思うけどね、うん、まあ、T シャツの方はねまだあんのかな、うん、なんかそういう話はしてた気がする、うん、まあまあまたねちょっと宣伝させてもらう機会もあると思うんで、まあぜひその時はよろしくという感じでございますが、うん、まさかおしゃれアパレル、そう、まあね、でもその、うん、さっきも出てきたけど、デザインしてくれる神様っていう人が、うんうん、その人が基本おしゃれなので、そうだね、そうだね、まあ、その人の意見をふんだんに取り入れて、うん、だこのロゴのねデザインとかっこいいデザインとかも、そうだね、神様がデザインしてくれたもの、まあ、いくつか本当に出してもらった中でこれいいですねみたいな感じで選ばせてもらったりしてるんだけど、本当はあれ普段使いできちゃうやつだもんね。そうだね、うん、あれなら全然問題なさそうというか、いやバレないと思う多分バレない気がする、うん、やっぱりさバレ、まあ、バレても別にいいから着てるんだろうけど、いい、うん、分かる、まあまあまあ、うん、なんかあるじゃん、なんか1個なんだろう、グッズって基本さ、うん、どうしたってその人たちの、まあ、ロゴだったりをつけると、もちろん、まあ、もちろん、でうちらだったらその三人称感がすごい、うん、で出ちゃうじゃん、うん、まあ、出してこそみたいなところもあるしね、そう出してこそ成立するじゃん、ね、グッズとしてね、うんうんうん、でなんか今回は本当ちょっと違うというか、そうそうそうだね、うん、これに関してだけはね、うん、だからといってね、今後この流れにずっといきますってわけじゃないから、そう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 、もちろんもう本当今回がもう本当珍しいっていうかほぼないんじゃないかな、うん、相当珍しいよね、あとはまた通常通り、うん、なんかやってみたいねっていうやつだったからね、うん、そうそう、求めやすいものを出していくとは思いますけど、うん、まあ、今回はちょっとね冒険してみましたっていう感じですね、やってみたって感じですね、いや、うん、サイトもかっこよかったね、ああ、ね、そうだね、これサイトだけでもぜひ見てもらいたいんだけど、これね、うん、スマホで見るのとパソコンで見るのでなんか写る写真がちょっと違うっぽいんだよね、違うんだよね、モデルになってくれた男性と女性の方、うん、が、まあ、これもでも、男性の方は神様の知り合いの人で、うん、女性の方はカメラマンさんの知り合いって言ってたかな、そうだね、うんうん、でまあ基本的にはだから誰かの知り合いにまあお願いしてるんだけど、うんうん、なんか
すげえ本当のやつだっていう感じ。いやーびっくりしたね。びっくりしたわ。こんなに本当のやつっぽいんだと思って。なんかモデルの人とかアフロがいいですっていう話してたら本当に本当に本当にだから普段からアフロにしてる知り合いの人がいて、うん、なんかやってくれますよみたいな感じで。そういるんだと思って、ね、やってもらったら、うん、めちゃ似合ってる人来たな。そうでもなんか、うん、どこのハーフだって言ってたっけな、どこかの神様に聞いたんだよな。あ確かにどっかのハーフだったね。あどこだったっけ、なんか言ってくれた、伝えてくれたんだけどな、まあ、どこかしらのハーフなんだけど、うん、なんかあんまり英語は喋れないみたいで、なんか一切喋れないこと、そうだからすごい英語で話しかけられるけど全然答えられないみたいな、うん、で今なんか頑張って英語勉強してるらしい。確かに言ってた言ってた。、うん、らしいですけどね、うん、いや本当にありがたいですね。すごい可愛らしい方だし、うん、まあ、ありがたい、可愛らしい人、まあ、本当にそれっぽくしていただいて、そう、うん、ありがたかったですね。ありがたい、うん、まあ、ぜひぜひということでございます。ご覧になってほしいですね。そうですね、そうですね、そんなところかな。なるほど。というかなというか、まあ後ほどまたちょっと告知っぽいのもさせてもらおうという感じですが、はい、と言ったところで今年最後の放送ということで、お、来ました、テーマ内容というのが、うん、今年の三人称で印象に残っていること、いっぱい来てた、うん、ということで、まあ本当にもう気がつけばあっという間、あっという間でしたな。2021年ありがとうございました。どうっすか2人は今年どんなでした。まあ俺はもう今年はやっぱ大会に出てたっていうことが多いかな。あのさ、大会に一番初めに出たのも今年、今年だね。そうなんだ。なんか俺も年間去年ぐらいからやってたのかなって思っちゃうぐらい。いや俺もなんか去年からのイメージがあったな。いや今年っすね。今年からなんだ。今年のエペ祭りのディオかな、ディオで初めて、あ、いやその前か、いや一人で出たのは多分そうだね、ディオが初めてじゃないかな。あ、うん、春ぐらいだ。春ぐらいだったかな。そうか、じゃあ春ぐらいからなんだ。もうちょっとなんか去年の秋とか、そのぐらいのイメージがあるわ。うん、去年、いやぐらいからやってたのかなって思っちゃうぐらい。そうなんですよ、実は。うん、そう考えると濃かったな。濃いね。そうだね、いろいろ出てたね、だいぶ濃い。こうだからその影響で、まあ、いろんな人とつながれたりだとか、いろんな大会呼ばれるようになったりだとか、はいはいはい、そうだね、うん、そうだね、その印象ですね俺的には。なるほど、うん、なんかいろいろね。あ、三人称的には2月23日にレイジパーティー、そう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 、できるんだね、うんうんうん、そこからじゃないかな、5月とかに多分、うんうんうん、そうだね、5月にドンさんはそこら辺からデュオの大会、うんうん、あれからスタートみたいな感じだった。そうか、じゃあだいぶ濃いね。濃い濃い、ほんと。まあ、月1は言い過ぎだけど2ヶ月3ヶ月に1回ぐらいは何かの大会に出てる。なんか短期間にようやったなって感じするわ。そうすると半年が多分濃いんだね、すごくね。なるほど、濃い半年になったね。濃い半年ですね。なるほどな、うん、まあまあ、なんかなんだろうな、今までさ三人称ってさ、うん、ほんとこの、いやそうだ、言わせてたけど10年だったね、アニバーサリー。あ、そうです、そうだ。10年のあれだったね。10年アニバーサリーがもう終わろうとしてるんだけど、終わるか。でそので10年間は、うん、ほとんど外部交流もなく、そうだね、今のつながりとかあんまり、ツーブロー、あと歳三さん、うんうん、いやまあそんぐらいかな。それもちょこちょこ他にもあっただろうけど、まあ、ほぼなく、うんうんうん、来たんだけど、まあ今年、まあ世間的な流れ的にもね、そういう大会っていうのが本当に盛り上がりを見せていたのがここ 2,3 年であったから、そうだね、まあその流れもありつつ、うんうん、なんか声かけてもらって、うんうん、で、まあ、ドンさんを皮切りにっていう最初もみたいなのもあって、うんうん、なんかようやくじゃないけど10年を皮切りにちょっと外部の接触
し始めてみたみたいなね。うん、そうだね。うん、まあそれに伴ってまあいいことばっかりでもなかったけども、うん、なんか基本的には本当世界が広がるし視野が広がるし、そうね、いい経験にはなったよね。人たちがいるんだとかね。そうだね。うん、いろんなもの知れる機会になったかなっていう感じかな。良いですね。いやすごく良いです、ね。良い傾向です。うんうん、なるほど。平さん的にはどうなの？なんか今年これだなみたいな、これ印象残ったなみたいなあるある。でもやっぱりあれかな、俺からしてみたらマインクラフトの新しい動画シリーズ、マインクラの再開か。してそう編集してると、あこれだったこれだったっていう感じ。あマイクラはさ、生放送自体は最後にやったのってそんな前じゃないよね。そんな前、うちらのシリーズとしてでも数年とかじゃない、去年とかだったのかな。エンダードラゴン倒しに行くのが最後、討伐日記みたいなやつだよね。うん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 、あれいつだったかな。いやもう俺は全然覚えてないんだけど。覚えてない。ちょっと今調べるわ。うん、マイクラ自体はそのなんか、ね、あれは2年前だ、オーバーしたりとかしてたからね。うん、2年前から、2年前の11月に始めて、多分去年の頭ぐらいで終わってんじゃない。ああなるほど。でもやっぱそれとはまた違うからさ、まあ編集とか一切してないからね。そう、動画とかになるとやっぱね、こうめっちゃやったのをギュッとするじゃん。うん、やっぱその作業が大変だけど面白いっていうさ、やっぱギュッとするとさ、なんかこうず、まあ、かな結構テンポよく見てられるというかさ、はいはいはい、あすごい、なんかぐだついてたけどこうやればめっちゃ綺麗になるなとかっていうのを思いながら編集してるとかっていうのが割と懐かしかった。あなるほどね、なるほどね、うん。まあ、マイクラはね、まあ、うん、また来年も、来年もちょっとね、いつまで行くのか全然分かんないけど、ゆったりペースではあるけど、うん、そうだね。いや本当理想はね、もうちょっと早く行ければいいなとは思うんだけど。いやでも元々のマイクラなんてあれだよ、3ヶ月に1本とか、2ヶ月に1本。でもさ、それを知ってる人がそんなにやっぱ新しく見てくれてる人がさ、もちろんねいないと思うけど、やっぱそう多くなってきてくれてるから。うんうんうん、ちょっと遅いなって感じる人もいるとは思うんだけど、うん、まあしょうがないよね。まあちょっと、ね、でもあれはね無理ですよ。そうあれは無理ですね。うん、うん、他もなんかちょっとこう並行してやってたりっていう部分もあるから、うんうんうん、もうちょっとなんかね来年は うまいことなんかできたらいいなとは思いながらも、なるほど、今後もね、うんうん、あれが多分長いシリーズになるんじゃないかなとは思って。うん、それかなやっぱり。テッドさんはどうですか。あー今年印象に残って、結構でもなんか鉄塔さんは鉄塔さんで結構やってたイメージある。なんかいろいろやってたよ ね。今年なんかいろいろやらせてもらったな。その、うん、いわゆる三人称だけじゃない 外部の活動というか、サイスケ名義もそうなんだけど、いろいろやらせてもらったんだけど、やっぱりね一番印象に残ってるのは、うん、文化放送の何者をやったことかな。俺一人もそうだし、うんうん、3人でやりに行ったっていうのも。そうね、一人でやったもんね。確かにな、まあ、なんかお試しみたいな感じでね。で3人でやったのも、うん、なんか要はこの雑談放送普段やってるけど、うん、あれをそういうなんていうかな、公共放送っていうのかな、うんうんうん、とかでも、ね、公共の電波に乗ったんだもんね、うん、乗せて確かにやったっていうのが、うん、いいんかなっていうのを。いや確かにね半分ぐらいはこれでいいんかなみたいな。でも、うん、だいぶ好評だったな。そうだね、本当にご好評いただいて、なんか、うん、かなりいろんな人にその合ってるって言われたな。ああその雰囲気が多分その ラジオにラジオ向きみたいな、うん、あそれは嬉しいね、うん、すごい言われた。なんか親にも言われたんじゃなかったかなこれ、うん、お母さんにも、うん、お母さんお父さんにも、うん、あまあでもなんだろうね、うん、やれてよかったっていうのもあるし、なんか一個の、うん、挑戦じゃないけど挑戦半分、うんうん、達成半分みたいな、うんうんうん、まあラジオみたいなことがやりたいねっていうふうにしてこの三人称ってもともとできてるから。そうですね、まあ雑談のね、うん、うん、そうそう、それの
まあ、最終形態はラジオだから。いや本当にそうだね。本物ってことだもんね。そう、本物のことがやれたんだなっていうのは、うん、ちょっと感慨深さもあり、まあ、10周年であこんなことまでできるようになるんだみたいな。いやそうね、うん、のはあったかな。まあ、またね機会があればね。そんな、毎週2時間とか多分、ね、雑談もやりつつと死んじゃうから無理だと思うけど、うんうんうん、そうなんだよね、まあ、なんかこうちょっとしたスポットでなんかやらせてもらえたら嬉しいなとは思いつつ、ね、ワンポイントでね、うん、うん、だからそんな感じかな。それがまあ印象には残ってるかな。よかった なるほどなるほど、うん、楽しかったなっていう、うん、では、今年の三人称で印象に残ったことというのでテーマで皆さんにも送ってもらってるのでいくつか紹介させてもらいましょう。はい、よろしくお願いします。お願いします。新潟のバタービーンさん、男性の方、うんうん、ドサンベさん、テトさん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。今まで聞き戦でしたか、感謝の気持ちを伝えたく初めて投稿します。はい、ありがとうございます。今年1年元気になれる動画ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。今回のテーマである3人称の印象に残ったこと、うん、うん、一番腹を抱えて笑ったのは、うん、赤髪のトモさんとのコラボ、うん、あでのやりました。鉄塔さんが鉄塔に変身してドンピシャさんが上からドンピシャにかなとこを落としてペチャンコさんをペチャンコにするゲーム、うん、よく考えたらひどいゲームだったけどね。そうだね、あれは、うん、でもすげえ分かってくれてるなっていう感じはしたわ。そうだね、うん、あれはすごかったですね。赤身の友さんは5月だね、うん、そうか、うん、変なエビっていう方が、うん、変なエビさんがね、その1月から12月までの活動をまとめてくれてるから、あそれを見るとすごい分かりやすいんだけど、データね、うん、うん、まああれ赤髪の友さんサイドからお誘いがあったんだよ ね、 そうですね、うん、やってくれませんかみたいなので、そうだね、うん、わざわざね、念入りにいろいろ考えてくれて、そうだ、ね、作ってくれたんだって感じですごいやったな。それ以来さ、まあ、もちろん赤髪の友さん自体はね、うちらも知ってたけど、うん、それ以来こうちょこちょこそのどういうことやってるのかをまあ目にさせてもらえるようになってさ、うんうん、なんつうの、企画力っていうか一回一本一本の、うん、っていうのかな、構成の練り方ってすげえなみたいな。クオリティが高いよね。そう、うちらなんてなんか本当にちょっとやってみよう、バハーみたいなやってさ、うんうん、終わってるけど、いやなんかしっかりと考えて、いやすごいよな、企画作ってる、マジですげえなっていう。それは呼べるよね、実際。それは呼べるよ、うんうん、嬉しいもんだって、うん、すごかった、こんなに考えてんだっていう。もちろんね、トモさんだけじゃなく、トモさんの周りのね、その一緒に活動している人たち、うんうん、がこういろいろ協力してくれてるからこそ成り立ってるものだとは思うんだけど、うんうんうん、それにしたってすげえ、すげえなって。あれ作るのもね、結構な期間あるだろうし。いやそりゃそうだよ、うん、すごかったね。だからまあまあ、プラスで編集もね、うん、しなきゃいけないだろうし、そうだね、いやすごいすごいお方ですね。すごいなと思った、うんうん。まあ、この、ゲームでノリノリでカナトコを落とすドンさん、テッドさん、何度もカナトコを落とされては最後に、チャンピオンベルトみたいになるペイさん、うんうん、終始楽しそうに笑う赤組の友さんと三人称さん、そして、ペイさんのミラクルな回避を何度見ても私を楽しませて暮らせますということでね。なるほど、よけない、そうだね、うん、いやでも貴重な機会をいただきましたね。面白かったですね。いや面白かったですね、うん、あれ面白かった。続きましてマキちゃんさん、女性の方、はいはい、ドンさん、ペシャンコさん、テッドさん、こんばんは。こんばんは。今年三人称で一番印象に残ったこと、私が笑わせてもらったのは、うん、ドンさんの、うん、ドンピシャのまだまだ学びたいタルコフチャプツ。タルコフやってたのって今年？今年だね。あれって今年の出来事なんだ。うんうん、最初の方？初めの方だね。ああ、はあ、このタルコフは、うん、ショットガンを分解しすぎて、うん、ただの棒にしてしまったくだりに笑いが止まりませんあったな。タルコフってそうだ、部品をねこうカチャカチャ外したりとかつけたりとかできるんでね、うん、細かくカスタマイズできるんだけど、うんうん、棒にしちゃったの。そう、棒にしてそう、それを引き取ってもらえるかみたいな俺いけるかなみたいな感じのこと言ってたな。分解して慌てたドンさんがこれで許してもらえるというとどめのセリフに爆笑させられ、コメントでもただの棒を渡しててウケるというコメントにお腹痛くなることを笑いました。ショットガンじゃねえな、うん、
筒の部分だけ。タルコフは玉子三郎さん出せの方、うん、もうさぶろうか、うさぶろうっていうかね、卵じゃなかった、うん、私が印象に残ってるのは2月6日に配信された、うん、初心者が初心者に教えるタルコフ2日目の、うんうん、教え子殺害事件です。このゲームでありがちな光景ですが、あんなに見事なのはなかなかお目にかかれないと思いました。いや見事だったね。そうだね。これに関してはノイズさん男性の方も、敵の攻撃を受けパニックになる2人、そしてパニックの中で弟子を殺し、うん、弟子ってのは俺のことなんだけど、うん、殺した直後に爆笑する2人の声に衝撃を受けるとともに笑いをこらえるのが大変でした。あれだからタルコフっていうゲームは名前が出ないからさ、出ませんね、うん、分かんなくなっちゃうんだよね。あれは良くないよ、名前出ないっていうのは。あれはやばいよ、うん、味方なのに。そうだね、うん、まあ、最初に撃ったのは俺なんだけど。そうなんだよ、ね、あれとか言って言ってんのに、うん、撃ってんのは鉄刀さんなんだよ。でもその後あ違ったって俺が言ってるけど構わず伏せてる俺を撃ち殺したのはどうさ。確認して確認されてね、これどうさんどうさんってさ言ってくれてんのにさ、うん、止まんない俺の引き金を引くのが止まらない、うん、あの感じすごいいいですよね、うん、普通のさ本当のリアルだったら引き金引くの止まらないのもなんかわかる気がする。そうちょっとわかる気がするわ、うん、そういやマジリアルだあれ、うん、しっかりエイム合わせて撃ち抜くのはどうなのかなともちょっと思って、うん、まあ、おもろかっ た、ね、かった。確かにあれは面白かった、面白かった。うん、タルコフはね、またワイプっていうさ、うんうん、いわゆる全リセットっていうのが来てね、うん、まあ、うん、ストリーマーの方とかみんな配信してたりするけどね、やってるね。なかなか難しいゲームだからさ、まあそうだね、うん、始めるの腰重いよね。まだ機会があったらやりたいですね。うんうん、続きまして、みーちさん女性の方、はい、はい、おさめさん、さんこんにちは、こんにちは、こんにちは、初めてのお便りです。はい、まあいろいろ笑ったものはあるんだけど、うん、一番笑ったのは、うん、Don't Cheat on Me。 おー、あれ今年か、 あれも今年か、不倫を見つけるゲームかな、仕事や子育てで疲れた時は何回も見ています。小学校4年生の息子はラフトが大好きらしく何度も言います。小学校1年生の娘はドンサの顔がタイプだそうです。あら、あれそうなんですか、いいじゃん。ちょっと趣味が悪いのかな、不安だね将来ね。良いと思いますよ、不安になりますが、いいご趣味をお持ちで、うん、お気をつけられご趣味、うん、ドンとチートを見て1回だけ1本しか上がってない、1本しか上がってないです。 1本1回しかできない、うん、1回しかできないゲームだねあれは、うん、なんか踊っちゃったりするやつだっけ、うん、そう強すぎるんだよ踊りが。あーねー、まあ確かに面白かったは面白かったけどな、うん、面白かったは面白かったは面白かったけどね、うん、次やるかと言われるとまあ確かにそうですね、うん、きついね。アップデートが来てんのかな、うんうん、でもちょっとリベンジはしたい気持ちある。あ、本当ですか、うん、もう踊りたくない編集しててさ、確かあれ、うん、やってる時に、あ、これ、うん、ペイさんちょっとここイラッとしてそうってところ結構あったんだよね本当プレイしつつも笑いつつもそうそう若干イラついてそうみたいな、あのアイテムがマジで強いんだよね、うん、あのゲームそうだね、そうだ、なんか、うん、瓶投げてそれがへばりついて動けないとか、なんかさらに初見だからさ、そう鬼がドフリみたいな感じでね、そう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 、ほんと踊らされちゃったりだとか一生踊ってたもん、なんか意味が分かんねえっつって、そうあれと強さが結構あるんですよね、そう、うん、いや、よかったよ、よかったですねあれね、うん、続きましてタラコさん男性の方、うん、はい、お三方こんばんみ、あ、何かビビる、あれ、今年の三人称で印象に残ったことは、うん、チャンネル登録者50万人突破、あれで今年か、あ、今年だ、そうか、今年だよね、ということは魔界村やったの今年か、魔界村やったの今年、そうだ、50万人突破記念みたいな、いやもうちょっと分かんなくなっちゃうけどね、分かんないや、3月31日の段階で50万人突破して、うん、あーもう4月の3日に放送してる、へえ、50万人記念放送として帰ってきた魔界村を最高難易度、うんうん、最高難易度だったっけ、あれ
頑張ったね。買えなかったっけ。買い、あれ普通の難易度じゃなかったっけ。普通の難易度、あれ最高難易度だったっけ。いや最高でやったような気がする。ちょっともう大体普通でやるじゃん、うちらって。大体普通でやるからね。最高難易度でできたっけ。わかんないんだけど、最高難易度で越したんだ。え、すごくない。大したもんじゃん。え、すげえじゃん。え、すごいじゃん。じゃあもっとじゃあ褒められてもいいじゃん。そうだね、まあ、お助けがいたから続いたっていうのは多分あるかも。あれはねでかかった、お助けは。バリアみたいなのもあったしな。助けがいなかったらもう早々に心折れてるよね、多分ね。うん、無理だったと思う。最後鉄道さんの操作キャラでのラスボスのアゴ揺らし。あれは驚いたな。ペイさんのやばいやばい、ドンさんのやだこんなサイズと叫んでる場面が好きすぎて今も定期的に見返しています。あれ最終的にはちょっとね、これでいいのかみたいな感じだったもんね。いけちゃうんだって感じだったもんな。ドンさんの攻撃が届いてねえのに、サブの人が上でね、空飛べるから真横から真横で。確かに面白かったですね、うん、あれね。魔界村は結構ね、なんか押してる人他にも。あれ2回やった？2回放送したんじゃないかな。2回だよね、うん、1回で終わんなかったから途中で分けたんだよね。あまりにも長かったんじゃないかな。だからそうだと思う、多分。いいですね、またちょっと長めの何かをやりたいですけど ね、 なんかね、そうだね、なんかゆっくりやりたいわ。やりたいやりたいとは思っているんだけど、続きまして大和言葉30世の方。はい、はい、ローサンペサテッドさんこんばんは。まあ、こんばんは。今年印象に残ったことは、あ、これも今年か、2021年1月10日に投稿された、ボドゲ、たった今考えたプロポーズの言葉をあの人に捧げた結果展です。あれ1月10日。1月なんだね、あれね。私が三人称さんの動画の中で一番最初に見たものになります。まず誰が誰だかよく分かってない時に見た。へえ、あ、そうなんだ。そうなんだ。ボドゲってでも、まあ、初っ端だとそうだね。そういう感じで誰が分かんないけどとりあえず見ようって気になれるのかな。なるほどね、とりあえず見てみようって感じだった。うん、普段お笑いなども全然興味なかった私が笑いすぎて腹筋と頬が筋肉痛になりました。お、今でも電車内でふと思い出しても震えます。そう、ありがたいですね。教えてくれた友達にも感謝です。でそうなんだ。だってあれが出た後にね、お話いただいてコラボ、そうだね、うん、したんだもんね、うん、なんかそのボドゲでこういう風にこのたった今プロポーズのあのゲームをやる人はまあいっぱいいるんだけど、うん、そのジャッジする人をお母さんに委ねてる人はなんかいなかったらしくて、それは俺らもだってびっくりしたもん。なんかそこがね結構その実際に出されたクラブ屋さんからにはね引っかかるポイントだったらしい。こんなやり方をするんだみたいな。よかったっすね。まあでもあのゲームは確かにね、そのやりたいなとは思ってたけど、実際に誰にジャッジしてもらおうというのはかなり考えてさ、うん、なんか自分たちでやるのは絶対恥ずかしがるだろうから、全員が、俺も恥ずかしいし、2-1の形になるっていうのね、ちょっとやだなと思って、なんかこの公平かつ説得力のある誰かにお願いしようっていうので、お母さんにしようっていう。そこで出てきた、そう、一番身近で公平感のある女が、うん、うちの母親だったから、いやよかったな、うん、俺見事に刺さったからな。いやー、そうだ、ね、見事に刺さらなかったな。そうだ、ドンさん俺見事にドンさんがあんまり刺さなかった、ね、全然、あ、これ全然刺さらないんだって感じだったもんね。こんなにも刺さらないんだみたいな。いや、ご挨拶しに行かなきゃなとは思ってるんだけどな。でも面白かったですね、確かにね、面白かったですね、うん。続きまして、はい、一番多かったのこれかな、ひなのんさん女性の方。はい、ドンピシャさん、ペシャコさん、テトさん、今年も配信お疲れ様でした。お疲れ様です、ありがとうございました。印象に残ったのはラフト、うん、でこの人はラフトの中でも、20回目のがとても印象に残ってる。20回目、うん、もう最後の方、そんなに続いたっけ。最後の方だね、かなり続いたシリーズっぽいけど。ラフトってそんな続いてたんだ。うん、もう最後の最後だね、多分なんかに上陸した時だ。あ、そうだ、そうだ、20話で終わってるわ。なるほど、じゃあ本当に最終話か。なるほど、4つの建物
に合った数字がキーなんだなのではないかと天才的な発想をしたドンさん、うんうん、改めて一つ一つ数字を確認しに行き、最後の建物にドンさんが先に着いたと、うん、そこで鉄塔さんとペジャゴさんが最後の数字を当てる、うん、と2人同時に3と答えて、それがまあ見事に正解だったと、うん、でまあ当たったことに、ね、いや俺たちみんな天才だったなみたいな感じで、うんうん、テンションが上がったのもつかの間、その前に覚えた3つの数字を全員が忘れてしまったというくだりがあったわ。あったね、面白かったね。でも忘れちゃったやつね、他なんだっけみたいになったよね、うん、次回のアップデートもとても楽しみなので、来年始まったら嬉しいなとも思っています。あれは面白いゲームだよな。そうだね、面白いゲームだった。久しぶりにわこんなに面白いんだっていうね、ゲーム、なんか存在は知ってたんだけど ね、うん、ゲーム自体、うんうん、まさかあんなストーリーしっかりしてるとは。そうだね、思わなかったな。なんかほんと程よい感じのストーリー。いやそうなんだよね、うん、で程よい感じのその なんつうのかな、あの島のあり方みたいなのが、うんうん、いやほんとね、全てが絶妙だった。絶妙だったよな、ちょうどいい感じのグラフィック感と、うんうん、あれまたやりたいけどね、まあ、アップデートでストーリーがねなかなか追加されるのは先になっちゃうだろうし、かな、1個追加されてもそれだけだとすぐ終わっちゃうから、うん、まあ、2つ3つ追加されてようやくできるかなみたいな感じだろうけどね。そうだね、うん、アップデート楽しみですね、あれね。いや楽しみだね、うん、あれはやりたいな、うん、他にもキツネの ルーシャスさんも、ラフととても印象に残ってますと、うん、ドンさんが生きった時は死ぬ合図、はいはいはい、確かに急にそうだ、ね、うん、急に静かな時は誰か死んでいるなるほど、うん、数々の名場面があり毎回、とても楽しく見てました、うんうん、ね、他にもいろんな方がラフトをしてくれてます、うん、面白かったね、面白かったね、他にもサバイバルゲーだとマシューペロリーさん男性の方は、うん、印象に残ってるのはザ・フォレストの最終回。おー、うん、あれもね、よかったな。フォレストも面白かったね。面白かったな。面白かった。うわーってなったもんな。ねえ、うん。最後のストーリー、ストーリーが本当に、ストーリーもだけど、ちゃんとしてたね。うん、この作品ではさらわれた息子を探しに行くことを目的になっており、うん、ドンさんが主人公のような形でプレイが進んでいましたが、うん、最終回、鉄塔さんが施設の装置に触れたことをきっかけにして主人公としての権利をすべて最後の最後にさっさらったもんね鉄塔さんへと移りドンさんが横から見てんのが面白かったね。それまで13回にわたって主人公として息子を探してきたドンさんが一気に蚊帳の外、うん、何をするにも鉄塔さんによる操作が必要になるという展開に頭が痛くなるほど笑ってしまいました。面白かったなあれは。でもさ、あれはゲーム側が悪いよまさかそんなシステムになってたとは。ね、ね、うん、誰でも行けちゃうのはあれは ねびっくりしたけど、確かに、うん、真剣に映ったら面白かったですし、真剣に完全に映ってたもんね、うん、そう。フォレストは2が出る、まあもう決定してるのかな、来年、うん、出るね。まあだからやりたいよね、ぜひね。そうだね、かなりリアルになるらしいよ。あ、そうなんだ。うん、どうなっちゃうんだろうね、ちょっとわかんないけど。でも一応さ、ね、テイストとしてはホラーっぽいっていうかさ、うん、怖いからさ。いやそうだね、うん、あれリアルになられちゃうとちょっと、いやどうなのかな。だってえぐいのいたよ。いや気持ち悪かったんだ実際。基本敵の造形、うん、敵の造形結構きつっていうの本気でうわーってなってたもん。なったなったなった、気持ち悪い気持ち悪いっつって、うん、ちっちゃいのもいたりしてね。そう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 、あれがどうなるのか。あの確かにストーリーっていうかシナリオ的には最後すげえ気になる終わり方してたはずだから、うん、確かそうだよね。なんか続き、本当に続きみたいな感じでどうなっちゃうのみたいな。あれ息子がうんぬん、そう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 、ね、なんかパーティー会場みたいなところで、うんうんうん、なんかペイさんみたいなやつがなんか司会で、うんうん、いてなんかガタガタガタってなって終わってた気がする。そうだそうだそうだ。いやその後に、あその後もあれか、あ、まあうん、あったけど、まあまあ、うん、気になる方はちょっと見て、そうだね、ぜひぜひ見ていただいて。そうどうなるのか、それが続くのか新しくなるのか全然わかんないけど、うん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 、主人公は息子だっていう話じゃなかったかな。あ、それはもう決定なんだ。あ、やっぱそうなのか、うん、じゃあ続きは続きなんだね。うん、なるほど、楽しみですよね。楽しみですね、うん、次も。続きましてレモネードファクトさん、男性の方、はい、
トヨさん、ペサテトさん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。印象に残ったことは、まあ、APEX 関係たくさんあると思うので、それ以外だと、PUBG。うん。やった。やったね。まさかの3年ぶりの復活。うん。私はゲームをやることはあまり興味ないのですが、うん、そんな私が初めて買った PC ゲームが PUBG。うん、で、うん、それ以降もゲームを買ってないと唯一やってるゲームになります。やり始めて4年が経ちますが、うまくはないです。始めるきっかけはもちろんサニチュアさんがやってたというものもあります。うん、なので PUBG が大好きな私にとって今年の復活劇は驚きました。お、うん、まあ、本当に不意にイベントに誘われたからだ、ね、そうだね、そうだね、ふと誘われて、うんうん、ふと誘われて、以前は何度もドンカツ、ドンカツって言葉はもうな結構懐かしいけど、うんうん、撮っていたお三人が3年も空くとすっかり初心者に戻っていたということに、うん、イベントの誘いを受けての復活というのも驚きました。うん、イベントでは、ワイワイさん、ラッターさんとの絡みから車で、うんうん、スミレさんを拉致るシーン、うんうん、ああはいはいはい、行った行った、ギアさん、関さん、釈迦さんたちにやられるし、まあ、他の人たちのね絡みが、うん、ちょこちょこってあった感じ、まあ、間接的にそうだね、うん、そうだね、うん、まあ、それ以外にも PUBG2 回出てんのかな、ね、秋の陣にも呼ばれてるもんね、うん、そうだね、なんか運動会みたいな、ね、うん、運動会みたいなやつ、うんうんうん、それではフライパンでドンカツと、ああまた勝ったね、勝ったね、うん、やったやった、うん、今ではバトラーイコール APEX というのがゲーム界の流れになってますが、うん、古のバトラーである PUBG をまた見ることができて本当に嬉しかったです。いやー、あのゲームさ予想以上にむずいよな、うん、いそうだね、なんか今更ながらようやってたなって、よくやってたね、うんうん、最近は全然触ってなかったからさ、なんかあの操作性の感じとか、うん、細かい操作がこんな必要だったっけっていう部分かなりあったしな、マジで難しいよ、ね、グレネード投げるのもさ、やっぱ感覚が全然違うよね、全然違う、違う、うん、だからいや、ようやってたなっていうのもあるし、よくできるなっていう他の人たちがっていうのもある、うん、すごいよね、うん、ちなみに優勝のあれ届きました？あ、柿ですか、柿、はいはいはい、届きましたね、届きました、届きましたね、うんうん、ええ、すげえ量入っててさ、いや、めちゃめちゃ入ってたね、あの重さ半端なくなかった、うん、いや、美味しかったの、うん、実際、うん、久しぶりに柿食ったうめーっつって、うん、うん、一人じゃ消化できない、あんな食えないよねあんなに柿食えないよ、二人でも結構そのあんなに柿を食うことないなってぐらい、いやそうだね、うん、いや俺もいや本当にこれはもう申し訳ないんだけど、ダメにしちゃった、うん、あ、間に合わなかったな、もうとんてとんでもない、もう本当に食い切れない、うん、マジでかい、ソフトボールぐらいのさ、そうだね、やつがさ10万個入ってたじゃん、そう、うん、だからいや本当に2つ3つ食っても、いやこれ毎日は食えんぞみたいな、いや本当そんな感じだったいやでもでも本当美味しかった、いや美味しかった、ね、マジで美味しかった柿、うん、あ柿こんなうまいんだとも思ったし、うん、たんだけどって感じ、うん、ありがたかったね、だからでもね、うん、柿久しぶり、まあ、こんな機会がないと柿食べられないから、そうとても良かったですね。続きまして大会続きですが、五十嵐明さん、女性の方は APEX のレイジパーティー2021、はいはいはい、ベストトリオ決定戦、うん、とても印象的、これは本当に多かったですね、うん、これも選んでくれた人多かった、うん、待ち時間には緊張してふわふわしてるお三方の掛け合いに笑い、試合中は素晴らしい連携を見せてくれて興奮させてくれました、うん、インタビューではあれは死ぬかと思いましたという三人称らしい受け答えにまたもらいました。そんなこと言ってたっけ、お腹が痛えみたいな話してたのかな、なんか飛び出すみたいな、そんなだったっけ、ドンさんがドンさんがお腹痛くて下痢気味でなんかマスティフだみたいな、ああなんか言ってたかもね、そんな話、下品な話をしてたじゃなかったっけ、ああしてたしてた、うん、はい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 、今年は標準さんも大会に出たということもあり楽しい一年でした、うん、まあ、これではエーペックスじゃないけどね、バトルフィールドでは標準さんにも参加してもらってね、そうだね、うん、他にもキウイマンさんも、ベストトリは良かったよと、3戦目のパーティーは爆笑しました、降りるとこかなああ、まあでも確かにこのレイジはあれか、これが初三人称として多分、うん、大会こういうのが大会みたいの
大会とかイベントっつうかね、うん、まあ、確かに楽しかったかな、うんうん、まあ、緊張もしたし、うん、なんかいい、これを皮切りにみたいなところもあるのかもしれないしね。よかったっすね、うん、いいきっかけだったね、あの大会ね、だからね、きっかけでしたね、盛り上がったんじゃないですかね。早尾さん、男性の方、はい、ドンさん、ペイハン、鉄塔ハン、こんばんは。こんばんは。こんばんはん。初めてお便りさせていただきます。はい。今年のテーマ、サニショーの印象になかったこと、いろいろありなりましたが、自分の中で特に上半期の切り抜きをみんなで見る枠、切り抜きっていうかクリップかな、クリップね、うん、クリップをみんなで見る枠が印象に残りましたと。やった、最初はこんなゲームやったなと和気あいあいとした感じのお三方でしたが、うん、途中から切り抜き、途中の切り抜きから雲行きが怪しくなり、うん、切り抜きで滑る恐怖から見るのを渋り出すお三方があったな確かに途中からなんか押し付け合ってたよね、これ見るの平気なのみたいなさあったよあったね。うん、これはチャンネル会員、 YouTube のチャンネル会員かなの方に選んでもらった切り抜きを、うん、もうそのまんま見ようみたいな感じで、だから何が選ばれてるかもよく分からず見てたんだけど、そうだね、途中からなんかこれ滑らせる、滑るんじゃねえかなみたいな、あったあったあった、かなりヒヤヒヤしてる、これなんだみたいな、これ大丈夫、見て大丈夫なやつかみたいな、うん、面白かったねあれは。特にドンさんのおちんちんという叫びから、うん、そんな叫びあったっけ、うん、あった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 、お三方が同時に顔を下げて笑うところ、ね、うん、あ、ぜひまたやってほしいですみたいな、なるほど、あれも面白かったな、そうだね、面白かったね、今年はちょっと難しいけど、うん、またなんか機会があればね、うん、やりたいね、やりたい。続きまして、はい、結構最近のやつもちょこちょこあるんだけど、うん、プリンアラモード担当性の方は、数ある動画や発言等からバシビビビッときたのは動画イカルス第6回で起きたニャー事件です。あーニャー事件、ペイさんの荒々しさ、すぐに謝る姿、鉄塔さんの猫愛っていうのか、ヤバコのサイコパス、ドンさんの、ドンさん、表示さんの笑いとちょっと引いてる感、まだまだありますが、あの短い間に3章プラス1の良さがこれでもかと出ていた気がします。あ、なるほどね、 A さんが猫の鳴き声に怒って俺がそれに切れ返すみたいなあれか、そうだね、それですぐ俺が倒されちゃうってやつだよね後頭部多分何発か殴られてすぐ倒れちゃった、うん、その前にもあれだよね、ペイさんがいろいろやられてたからって、そう、ボコボコにされてて、もう HP ない状態でやってたんだよ。あったね。あった。あった。もう本当に。もうちょっと前だね。その、うん、もう先週先々週ぐらい、うん。そのぐらいの話だった気がする。うん、いちかさん、女性の方が印象に残ったのは、VCC マインクラフト大会。うん。もう本当につい先日。キンキンだ。キンキン。キンキン。この人の場合は1年くらい前にマイクラつながりで、一緒のチームだったイブラヒムさん、うん、YouTuber を知って、そこから所属されてる二次三次さんの動画を追いかけて、うん、でフワさんとかいろんなこう、うん、たどり着いたので、その人たちとこうサニーショーが、まあ、交わることがあるんだみたいな、うん、ちょっと驚いちゃったみたいな。なるほどね、確かに、ね、その界隈ではね、本当、まあ、ギアさんも含む有名な人たちだからね、うん、基本的に生きてたら、まあ、交わることないからないですね、そんな感じだと、まあ、確かに俺も二次三次の方々と多分関わったのはあれが初めてじゃないかな、うん、あ、なるほど、うん、いくつかあるもんね、そうだね、俺もそんなに詳しくないけど、その分からんのよ、その所属ど大きく2つか3つぐらいあるよね、そうだね、グループがあるよね、結構いろいろあるんですよ、ね、なんか誰がどれっていうのかまだ分かんないんだよね、うん、そう、ちょっと勉強不足な部分がある、ね、間違えると怒られそうだからさ、そうだから、いや、だいぶ怒られる、いろんな人から怒られるんじゃないかな間違えたらやっぱそう、やっぱそうか、だから許されないでしょ、やっぱりビクビクしちゃうのこの辺って触れるのがやっぱ熱いですからね、ファンの方々は熱いですから、そう、あ、まあ、まあいいか、うん、やめとこ、話題出すのもやめとこ怖いから、ええ、いやでもね、すごい、やっぱ実際に絡ましてもらうとさ、うん、
まあそりゃそうだけど、こうなんだろう、キャラクターもあって面白くてさ、いやそうだね、うん、ねやり取りとかもスムーズに やり取りさせてもらえて、いや面白かったな、めちゃめちゃ面白かった ね実際に。だからやっぱこう見てるのとこう、まあ、絡ましてもらうのって当たり前だけど全然違うなっていうかさ、うんうんうん、ああみんな面白いわって思った。そうなんだよな、うん、であの企画というかあれ自体もめちゃめちゃやっぱ面白かったね、面白かったね、ほんとまずやりてえもん、あれやりてえ、やっぱね、なんか不思議と悔しいんだよね。いや悔しかったね、リベンジしたいよなあれな、ほんと途中でさ、うん、スタヌさんのところからに襲われてさ、うん、あれよあれよとやられて全部根こそぎ持ってかれたあの瞬間とかさ、いや許せねえ、今思い返してもやっぱ悔しいんだよね、あの日の夜の寝てる時にあれ出てきたもん頭の中に。いやそうなのよ、そうなんだよ、やっぱ短いながらもさ同じチームだっていうのでさ、うん、倉木さんを筆頭にさ、うん、こう6人でこうちょっとでも団結してさ、うん、こうちょこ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 積み上げてきたものだったからさ、うん、あでまあこんな感じで失われてしまうんだみたいなとかさ、うん、逆にこうやってやろうぜみたいな時、いや次はもうちょっとねできそう、そうだね、うん、そうね、あと次も誘われるんだったら、うん、そういうトラップだったりとか、うん、やり方とかはちょっと勉強して、確かにね、うん、その盗まれないようにする努力はしたいと思って、そうそう、何階建てとかにして周りを何かしてとか、うん、ここにこういうトラップをやったら絶対引っかかるだろうとか、やっぱそういうのを知らないで臨んでしまったから今ね、当然の結果よあれは、うん、ちょっとやっぱりそのイブラヒムさんに負担がおんぶにね抱っこだったから全部かかってしまったから、うん、で次はねもう本当にもうちょっとなんとかしたいですね、三人称がここは守れますんで、うん、任してくださいぐらいのことはちょっと言いたいから、うん、うん、で企画してくださった土井さん、うんうんうん、にボルトルームの、そうボルトルームの方なんですけど、はいはいはい、リベンジさせてくださいって言っといたんで、いやしたいわ、もう多分やってくれると思います。なんかちゃんとまたブラッシュアップして、企画時代もね、企画時代ブラッシュアップしてまたやりたいと思いますって言ってくれたんで、まあいずれ来年あるんじゃないですかね。めちゃくちゃいい企画だったよね。でもそこにうちらの名前がなくてもあっていうだけで何も言わないでいいからね。うん、あそうだね。あ誘われてないみたいな。うん、見る。そうですね。楽しませてもらうわ。そうそう。ちょいちょいあるからそういうこと。うん、いやでもね、土井さんはね、うちらのことすごい好きなんですよ。昔から。そうなんだ。マイクラを見てる方なので。うん、で元々うん、まあお話しさせていただいたときに。その本当昔からマイクラ見てるんですって、でぜひそのこういうイベントとか出てほしいですっつって、もう結構前から言ってたんだよね、うん、へえ、マイクラの、確かにそうだよね、うん、あれだって結構前だよね、なんかマイクラももしあれならやってみたいんだみたいな、うん、そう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 、それは時代はかなり前の言ってたね、うん、最初そうだね、 APEX とか誘ってくれた時に何かそのマイクラもやりたいと思ってるんですよみたいなことはおっしゃってて、うんうんうん、でそれが実現したって感じじゃないかな、この回のが、うんうん、あれもさすごいよね、よく考えたら、いやすごいですよ、なんかその一つの島みたいなのを作って、うん、でなんかこう多分そういう組み上げてこっちに移動して、そこからここに移動してみたいなのを全部組んでるわけでしょ、システムとして、うんうんうん、いやそうなんだよ、ね、これをここに入れれば何点プラスされるとかっていうのさえも、うんうん、あれ簡単にポンってなってるけど、うんうん、ちゃんとこう計算するように作んなきゃいけないから、そうだね、いやすごいよね、あれ相当時間かかるよ、いやだからなんかちょっと結構軽い気持ちでやってたけど、うんうん、あこんななんだこんななんだみたいな、よくよく考えたらあれこれってどういうことだみたいな、いやそうよね、すごいんだあれこれってこ本来こういうゲームじゃないけどなみたいなさ、肝試しの時とかもからも思ってたけど、うん、マイクラってマジですごくねみたいな、すごい、うん、マジすごいよねうちらマジ何やってんだろうみたいなさ、だから昔のバージョンだと思うよな一生は石積み上げてるうちら何なんだろうみたいな何やってんだろうってなるもんねちょっと思いつつもね、うんうん、まあまあでも楽しい楽しいゲームですね、うん、まあ他にもいろいろあるんだけどちょっと飛ばし飛ばしで、たい焼きこしあんさんは、うん、印象に残ったのは文化放送何者さんにで出演されたのすごく印象に残ってますと、うん、この人はもう お便りもね送ってくれたみたいで、うんうんうん、楽しかったですみたいな感じかな、うんうんうん、大助パパさん、男性の方、
うん、印象に残った、ものですが、最近の参加者の動画は、4歳の息子にはちょっと受けが悪かったので、うん、あれ、まあ、アダルトなものが多かった、 FPS とかさ、そうだね、ちょっとね、うんうんうん、そういうのが多いからね、ちょっと攻めちゃったかな、うん、4歳の息子にはどうしようかなと日々頭を悩ませていました、うんうん、マイクラもまだまだ息子ではちょっと理解半分みたいな感じ。おー、なるほど、まあ4歳だとそうなのかな。いや、やっぱなんかそれね、俺も聞きました、うん、兄のそのお子供さん、うんうん、まあやっぱうちらの動画とか見てくれるんだけど、やっぱわからないっていうのが多いらしいですね、まあ、マイクラの中でもうちらがやってることってさ、うん、そんなにこうなんだろう、アクションが多いわけじゃないじゃん。そうだね、うん、どちらかというとこうイメージとしてはまあ淡々と、うん、ボソボソとやってるから、うんうんうん、まあ伝わりづらかったりもするんじゃないかなと思う。まあそうだね、プレイの仕方がね、うん、でやっぱその暗転文字で何か入ったりするじゃないですか、うんうん、でその文字もちょっとわからない時もやっぱりあったりだとかで、こううまいこと入っていけないみたいな感じがあるっぽいっすね。やっぱ、まあ、分かる気がする、ちょっとわかるよね。いや、分かる分かる、やっぱ小さい子供には分かりづらいんだっていう、まあ難しいよね、そこを拾おうっていうふうに意図して編集もしてないし、うん、うん、まあそれはしょうがないんじゃないかな、ね、そういうもんでしょう。あ、だやっぱ成長したらどれぐらいから分かるようになってくれるかな、いろいろあるんだなとはちょっと思いましたね、うんうん、まあそんな、日々だったんだけど、うんうん、ある時、救世主が現れたと、うん、それが超将棋。おー、これが4歳の息子には超絶大受けでした。確かに、あれは確かにそうなんだあれは刺さるよな、ヒーヒーと悶絶しながら動画を楽しんでいるようでした。うん、将棋って面白いね、僕も将棋やりたいな。いや違うんだよ、まあ、ちょっと違うけどなうん、いやだってあれはもうさ、うん、見た目で全てが分かるじゃん。そうだね、うん、何が起こってるかがね、うん、単純だよね、単純明快ですから、うんうん、連日のように視聴許可を求めてくる息子に対し、本当の将棋とは全く違うんだけどなと、また別の悩みが増えてしまう。違うんだよな、将棋ではないんだよな、まあ、でも飛んだりなんだりしてる様はね面白いもんね、うん、立つからね。そうだね、あの立つのはね面白かったわ。丸々ぽっちゃりさん中世の方も、超将棋が印象に残ったよと。そう、最初は将棋のルールなんてわからんから、この動画もしかしたら楽しめないのではと思ってましたが、うん、まあ駒が力を貯めて飛んでいき、うん、飛び出たら勝ち、飛び出しさせたら勝ちというのがものすごく面白かったです。うん、この人も取った駒をその場から飛ばしたり、竜が取ったのがもらえました。うん、確かに面白かったね。いや面白かったよ、てて笑い転げてたわ。なんだこれやって感じだったもんな、うん、なんか急に撮ったよね、急に撮ったね、うん、なんか別にそんな、じゃあこれ撮ってみましょうかみたいな感じじゃなくて、確か俺がなんかが、そう、こんなゲームあるんだけどちょっとやってみたらみたいに言われて、ポッとスチームかなんか見て、あ、この動画どうだろうって、まあじゃあやってみますか、そう、2人に言ったらその日のうちに、じゃあ撮ってみるみたいな感じで、うん、撮って、で結構すぐ出したもんね、うん、めっちゃおもろかった、めちゃめちゃ面白かったな、あれ、うん、続きまして、悪あがきクソババアさん女性の方、うん、はい、今年の動画で印象的だったシーンは、これ俺覚えてないんだけど、キャンピングシミュレーター、おー、キャンピングシミュレーターの椅子を引いて転げるシーン、あったね、あったね、どういうやつ、椅子を引いて転げる、3人が、キャンプテント張って、うん、椅子に座れるみたいなので、座ってるところ後ろからなんかボタン押したら、あ、椅子取れるんだよな、うん、でなんかゴロンってなるんじゃなかったっけあれか、うん、あ、思い出したわ、うんうん、この動画は最初から最後までめちゃくちゃ3人称らしさが出ている動画だと思いました。なんか俺小学生みたいな格好してたやつだよな。そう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 、蹴りがムカつくけど、目がちっちゃい、あ、そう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 、なんか黒点のなんか、ああ懐かしいな、あれなんかアップで入ってた気がするけど、どんなアップで入ってたか知らん、もう十分キャンピングはできたって気がする、まあ、確かにキャンプはしたね、キャンプはめちゃくちゃした、
ダメなんだ、動機が取れねえから、あのなんか確か地面に埋もっちゃうんだ。あ、そうだそうだそうだ、動機取れてなかったな。続きまして、カワウソ2の人、女性の方、はい、印象に残ったこと、いろいろ思い返してみたんですが、やはり切り抜き動画が出たことが私の中では大きかったです。うん、なるほどね。そうね、私は画面酔いしてしまいすぐ気持ち悪くなってしまうため、 FPS、TPS の生配信など長時間の動画を見ることができません。うんうん、ですが切り抜き動画のおかげで今まで見られなかった動画を見ることができるし、いろんな人が切り抜き動画を作っているからこそ、それぞれが面白いと思った場面が違ったりして個性が出るんだなと思ったりもしています。うん、またかなり昔の動画も切り抜き動画を見て、この動画面白そうだから本家を見に行こうと、動画を見るきっかけにもなっています。なるほどね。あ、切り抜きを、OK にしたのはいつ頃だったっけな。いつだったかね。どうだったかな、なんかどっかに書いてくれた。夏前とか6月の21日、このエビさん、変なエビさんの書いてくれたスケジュール帳によると、6月だそうです。うん。あ、じゃあまだ半年？半年。そうだね、半年だ。うん。なんだなぁ。まあ、確かに切り抜きやるにあたって、本当にいろいろ悩んで、どうする、どうする、うん。そうだね。悩んだけど、で、まあね、その切り抜きが、本当一回、クリックするとすげえ広がるみたいなんでさ、うんうんうん、ご迷惑をかけてる点もあるんだろうけど、まあ、結果的には俺としても楽しませてもらってるかな。いや俺もそうだね、うん、なんだかんだこんなんあったわとか、うんうん、忘れちゃってることも多いしね。だね、そうだね。でやっぱ相当な暇つぶしにもなるかな、うん、なんか改めてこんなことやってたんだ、なんか変な話だけど、うん、なんかバカなことやってて面白いなって思う瞬間もあったりする。ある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 。自分たちがね、こんな面白いことやってたのみたいなさ、うん、今でこれできるのかなみたいな、うん、ちょっと逆にプレッシャーみたいな感じたりもするけど、普通に笑っちゃったの。この前なんかあったんだよな。なんかあった、うん、ゲーム GTA とか、それとの GTA とかってさ、うん、そんなに深く考えてやってないじゃん、うん、そうだね。でもなんかさ、その瞬間瞬間のやり取りでさ、うん、あ、何、なんかこんな俺こんな返しできてたんだみたいな、うん、なんかね、そういうのね、うん、ある。なるほどね、いいよね。いいですね、ありがたい、うん、かなりありがたいですね。まあもちろん見る人、うん、見ない人っていうのもいる、いや、それはいていい、うん、そうと思うけどね。うん、雑談の中でもいくつか挙げてくれたのがあって、うんうん、おい、梅ミルクティーさん、女性の方は、349回のテッドさんの引っ越しの話が印象に残りました、うんうん、全部お任せパックを頼んだのに本当に何もしてないんだこいつと思われたくなくて、自分である程度荷物を詰めてしまって業者さんを困らせたこと、うん、大きなものを運んでる時に邪魔にならないようにクローゼットの中に入っていたり、新居では回線工事が機材トラブルで今日は無理と言われ、ポケット Wi-Fi 生活になったりとめちゃくちゃ笑いながら聞いていました、うんうんうん、確かに引っ越しは結構いろいろやったなっていうのは覚えてる な、 なるほど、ね、ありましたね、あったね、うん、あったやっちゃったやつね、いろいろ。そうだね、引っ越しみんな気をつけて、でもなんかそのやったのでそれを反面教師にしてくれてるって声もちょこちょこ聞くから、いいですね、まあ、じゃあよかったかなとは思ってるけど、他はドクターストッパーバルチアンさん、女性の方は、うん、印象に残ったのは343回、ぬるぬるの向こう側です。え、何それ覚えてる？その話、ぬるぬるの向こう側の話覚えてない？ローション、ローション、これはね、コンディショナーをどこまで流せば正解なんだという疑問に対し、ほう、ドンさんがぬるぬるの向こう側行ったことない、美容院では向こう側行ってるよね、あれ気持ちいいよね、どんさんが言ってんだよこれ。え、俺が言ってる向こう、多分本当にそれに対しぺちゃんこさんが、うん、気持ちよくなると向こう側なのかなという言葉それで鉄塔さんがスイッチが入って、うん、ヌルヌルにさせて気持ちよくなってまたヌルヌルが来る、それが向こう側とわけのわからないことを言い出し、これ何の話という鉄塔さんにぺちゃんこさんとドンさんが、頭だよからのドンさんが、うん、頭って言ってもややこしいなとツッコミ
てえな話だな。クソみてえな話してんじゃん。うん、今年も323は通常運転だなと笑わせてもらいました。なるほどな。いや、これはでもあれだな、ドンさんが悪いな。これは俺が悪いですか？うん。悪いとか。向こうかではないと思うけど。うん。まあでも。ドンさんが誘ってればいるよね。誘ってないんですよ。違うのよ。全部持ってくのは鉄道さんなんですよ。そっち方面に。そうそう、いやー、だって道ができてるからね。違う。道できてないのよ。いやでも道はできてるよ。道できてないのよ。もうみんながそのフォワードたちがこうパスを回してさ、うんうん、で相手のこうディフェンダーがこうからの隙間がこう黄金ルートが見えんの俺には。いやでも下の黄金ルートが。鉄道さん以外の2人でここ行けみたいな。でその道は来るなってやってんの。こっちには来るんじゃねえってやってんだけど。そうなのよ。こっちには来るななんだあれ。そこにちょうどね警備員2人ぐらい立ってんのよ。いや俺はその警備員がなんかディフェンダーを止めて今行けますよどうぞって上げてくれてんだなと思って見えたっつって俺はだからそこ滑り込んでる。違うんすよね。違うんだ。うん、通ってっちゃうのよ。勝手に勝手にその道は行っちゃいけない。まあちゃんとね横に道があるんだけど。そうなんだ。と綺麗な道があるんだけどね。勘違いしてたかもしんないな。ガタガタの道行っちゃうんだよ。すげえいいパス、いいパス出すな、うん、これパスなんだみたいな。違う違うんだよ。こういうパスもあるんだみたいなさ、あのロベカルのやつみたいなさ、うん、これパスなんだみたいな、このスピードでみたいな。ねじ込めみたいな感じだから。フリーキックパスだと思ったら多分あれ足取れるよ。いけ体取れ、うん、みたいな感じで俺ゴールに飛び込んでるんだけど。うん、やっぱねそれスルーして、あやっぱ違うんだ、これスルーしなきゃいけない。そうなんだ。時にはスルーすることもね大事なの。そうなんだ。いや、いいパス出す、うん、いやこの角度からのパスかと思ったりするんだけど、うん、違ったらしいです。ちょっと違うんですよ。なるほどね。原田シエリアさん、女性の方は、はい、サニシオさんの印象に残ったことは、ドンさんが足の爪をちぎっていたことで、これが今年一番あったわ。マジかよ。あったわ。340回、だいたい2月頃のテーマ、どうでもいいことで告白してました。うん、ああ俺爪ガッタガタなんだよね。ちぎってるから。超パワー系発言で。お茶を吹き出したのかよ。確かに。どうでもいいことだな。確かにな。うん、確かにこう パワー系っていうかさ、これだけ聞いたらマジでやばい。やばいな。それどうする？強引なドリブル仕掛けてるよね。すごいな。それはやばいね。それはすごいわ。爪ガッタガタなんだよね。ちぎってるから。やべえやつだな。やマジでやべえ発言じゃん。うん、確かに今でも、うん、印象には残ってるわ、この話は。そうですね。まあ、未だにちぎってますね。そう。あ、まだ、ええ、ちぎってます。まだガタガタ。まだまだガタガタですね。ああ、そっか、うん。雑談ではラストかな、これが。野良猫シアターさん、男性の方の印象に残ってるのは355回、トークテーマ山、うん、で、鉄道さんが話された、少し悲しいお話。うん、話の内容は、ショッピングモールに寄った鉄道さんが、向かいを歩いている子供と目が合い、笑顔を向けられて振られ、ハイタッチを求められたところで情勢コロナ禍というのを考慮して急に無視したというもので、コロナ早く終わらないかなという話の締めが非常に印象に残ってます。確かにあったな、これ。あったね。あったね。そうね、まあ、あれからまだまだコロナは続いておりますけれどもね。どうなることやらという感じですが、ではここでちょっとなんつうのかな、はい、まあ、まとめてくれる人たちの話。はいはいはい。先週か先々週か4号さんが、うん、GTA についてまとめてくれてたけど、うん、まとめてくれる、うん、まとめてくれるのは他にもいるぞ。うん、さっきもね、名前挙げてる変なエビさんは、うん、まあ、活動が活発だったなっていうのが印象だったらしくて、うん、いろんなこのカレンダーにまとめてくれたみたいなね、年表みたいにしてくれたんですけど、他にも、よくまとめてくれてる JJ さん、うん、男性の方、この人も毎年データ送ってくれる人じゃないかな、ファイルで。ありがてえわ。お三方こんばんは。こんばんは。こんばんは。今年もサニーショーの動画をデータまとめましたのでお送りさせていただきます。はい、うん、自分の中での年末のデータ集計が毎年ここで立ってますが、うん、今年もギリギリまで完成しませんでした。
超ギリギリでした。うん、ほんとギリギリだね。うん、ですので、精査、ダブルチェックできなかった。しなくていいんだけど。やっぱ、でも、するところまでやっぱ、そこまで込みでのデータなの。この人たちの中では、それで完成だから。うん、仕事感がすごい、ね。できなかったのが、ほんと申し訳ないということで。うん、ちなみに集計上12月18日までとなってますと。うんうん。なるほどね、つい最近までやってくれたな。めちゃ頑張ってくれてんな。うん。2021年度の3人称名義で上がった動画、うん、全動画の再生数から、うんうんうん、再生数なんと驚異の1億1100万回。1億。2021年3人称は1億1100万回。再生数が回ってるんだって。出たね。すごいね。すごいね。上回突破です。3年前の2019年が、うん、6140。2020年で8660。うん、ああ、じゃあなんかうまいこと。そう。だから2年で2倍弱上がってるよっていう感じです、うん。頑張ってんじゃん。頑張ってますね。すごいじゃん。すごいね。まあ動画もそれだけ上げてってことかな。かもしれないね。うん。まあ凄まじい増え方ですね。とステイホームももちろん関係してるだろうと。うんうんうん、うんうん。2021年度の動画の投稿本数は678本。678本。うん、すごっ。1年に1本どころじゃねえんだな。1年出してんの。1日1本じゃないんだね。全然ね。いや、うん、出してるな。ね。前年度が595本なので。うん、83本アップしました。365で割っても毎日 1.8 本投稿されてる計算です。うん、そりゃ追いつかんわな、見てる人。まあ不意の生放送とかもそのまま上がってるとかがあったりするしね。そりゃそうだ、うん、が実は YouTube に1日だけ動画がアップされてない日がありました。うんうん、あら、それが10月19日おです。うん、ただスイッチでドンさんはその時 APEX やってて、うんうんうん、YouTube ではライブで The Wild 8を配信したので、まあ、それも含めれば何かしらあっただろうっていう。ああ、なるほど、なるほど、なるほど。なるほどね。動画の時間を見てみましょう。うんうんうん。今年の動画合計時間は、1038時間。動画合計時間？投稿された合計時間かな。ああ、なるほど、なるほど、なるほど。そう、トータル長さ。長さね。あ、うん、前年度が549時間なので、2倍ぐらいに増えてます、ね。すごい。すげえ。どういうこと？なんだ？あ、生放送。生放送も含めてんじゃないかな。含めて、生放送の動画も含まってってことかな、多分。多分そうだ、ね。そうだよね。かな。うん、投稿本数が83本アップして投稿時間が倍に増えてることかも分かる通り、1本あたりの動画時間もぐんと伸びており、うんうん、2021年度は1本あたりの平均動画時間が1時間31分。うんうんうん、うん、長いね。長い。昨年のは平均動画時間が55本なので前年比プラス 60%。 すごいね。見るの大変だわ。大変だよ、うん、すごい。ここからは、特に言及がない場合、3人で遊んだ動画のデータとなっています。ほう。言及は誰もしないけどね、ここで意義ありみたいな。うん、そうだね。うん、2021年3人が、3人で遊んだ総タイトル数が48タイトル。おう。内訳は雑談が48回。3年連続トップ。まあまあまあ、毎回絶対やってるからね。うん。2位がモンスターハンターライズ。ああ、だろうな。34回。やったね。やったもん。確かにやったもんね。うん。うん、3位がスーパーマリオ 3D ワールドの29。ああ。今年前半だったからちょっと印象が薄いけど。うん、うん。面白かったな。4位が皆様ご存知、APEX で22回。うんうんうん。去年は3人での投稿41回だったので、まあ約半分ぐらい。まあ APEX もだいぶ落ち着いてきてるからね。うん、うん。そうだね。うん、代わりに、個人別。特にドンさんのエイペックスの投稿は凄まじかったです、うん、他に目立ったデータを言うと単発が多かった印象、10年間の帰ってきた毎回村スーパーファミコンで遊ぼう、レトロゲームボンバーマンオンラインと3人でわちゃわちゃ単発動画投稿してましたよ。なるほど、なるほど。確かにそう、そう言われるとそうだ、うん、顔出しボドゲーは6回でした、うんうん、タイトル別の動画実感トップ、うん、これも全部トータルなのシリーズの時間ってことだね、うん、雑談放送が80時間30分、うん、
おお、やったね、すごいね、こんなしてもらいました。80時間1年間でだから80時間おしゃべりしてたんだね。いやー、ね、すごそうなんです、すごいな、うん、地点がエイペックスで57時間サイモンスターハンターライズが35時間4位がワイルドエイト29時間オーバークックが5位で15時間へえ、すごワイルドエイト結構やってたんだ。いや結構やってたよ、うん、意外とやったと思うよ。なんだかんだで最後変な終わり方したけど、うん、やってたやってた。 YouTube 的には多分9本10本もやってんじゃないの。あ、そうかそうかそうか、うん、そうだね。個人別でまあちゃちゃっと言うと、うん、ドンさんが遊んだタイトルは23タイトル今年。おやったね、やってるね。あでも、うん、あどうなんだろう。で動画投稿の合計時間が、うん、動画として投稿されたやつね、うんうん、351時間、うん、おお186回の投稿、再生回数は2300万回300万回、うん、1時間のうちエーペックスが207時間。やあまあ大会出てるからな。そうだね、うん。練習とかもしてるからね。6割がエーペックス。ツイッチも含めたらこれは元でしょうと。ペイさんが遊んだタイトルは19タイトル。うんうん、あでもやってるな、うん。合計時間が124時間。投稿回数80回。うん、再生時間は、1020万回。あでも1000。言ってんだな。言ってんだね、うんうん、ペイさんは毎年これですが投稿自体が非常に少ないの でデータは集計しやすい。あ9月は投稿回数1回、まあ、ペイさん単体のってことかな。うん、ああ、で俺は、投稿タイトルが遊んだタイトルが36。おお多いね。投稿の合計値が234時間投稿回数171回、再生回数が2088万回。へえ、いいですね。なるほどね。トンさんがわちゃわちゃペイさん静かに、テッドさんは深く手広くと3人の個性がデータからも感じられます。うん、なるほどなるほど。おもれえな、やってますね。やってるね、やってるね、ちゃんとやってますね、うん、ちゃんと。それででも半分ぐらいはいってるってことか。20002000って5000万再生ぐらい。そうだね、個人で半分ぐらいはやってて、3人でもまあ、2人もあるし、うん、それぞれでも半分ぐらいはやってる。そうか、まあ、バランスは悪くないんだよ。そうね、うん、そうなるほどな。すごいよ、ね、他にも、JG さんだけじゃなくログおじさんって方もまあいろいろとデータ送ってもらって、うん、まあ、珍しいところで言うとメンバーの出演回数が動画、うん、ライブアーカイブ有無問わないで、うん、ドンさんが356回、うん、ペイさんが267回、うん、俺鉄道が290回、うんうんうん、標準さんが34回、テレプロさんが0回、ライブ。あら、うん、動画だと、トンさん418回、ペイさん343回、トウさん422回、標準さん23回、うん、エルプロさん1回、うん。昨年末の年越し配信。ちょろっと出て、ちょろっと出て。そうだね。明けましておめでとうって言ってくれるやつだね。まあ、エルプロさんはなかなかね、今年はね、ちょっとね。うんうん、個人的に遊んだりとかはしてるんだけど、放送的にはちょっとなかなか難しい、うん、放送は出てないね。そうだね、まあ久しぶりに年末会うから、うんうん、ちょっといろいろとお話を聞きつつ、ね、ですって感じですかね。うん、じゃあラスト、はいはい、いきます。ラストが森もっつおさん、女性の方。うん、はい、ドンピシャさん、ペチャコさん、テッドさん、はじめまして。はい、はじめまして。いつも動画や、雑談を家族で楽しく拝見しております。ありがとうございます。ありがとうございます。今回のテーマは2021年のサニーショーで印象に残ったことですが、うん、我が家の2歳の息子おにとって2021年はサニーショーそのものが印象に残る1年でした。うんうんうん、そのきっかけとなったのは、さっきも出たけど2月に開催されたレイジパーティー2021エーペックスレイジズベストトリオ決定戦でした。うんうんうん、当時大会に向けて連日練習の様子を配信されており、私は自分も応援したいし、血吹きが出るわけでもないから一緒に見てもまあ大丈夫かなと思い、息子とその配信を日々見ていました。うんうん、その中で息子が粉、これはこれ何って意味らしいんだけど、うんうん、これ何と、まあ、だんだん興味を持つようになり、それに対して私がエイペックスだよと答えると、うん、そんな言ってるやりとりを繰り返していくうちに、 YouTube のサムネイルでサニーショーさんのエイペックスを見つけると、エペと指を指し、あ、へえ、すごい。
さらには E テレのお母さんと一緒やいないいないバーをつけてもエペミルと言い泣き出してしまうほどに。おお大丈夫、混ざったか。うん、それから最初チャンネルのエペック再生リストをシーズン1から最新までを繰り返しテレビで再生し続け、息子はそれを熱心に見続けるというのが我が家の仕事でした。なるほど。そうなんだ。ここまでだと息子のエペックスが印象に残った話ですが、話はここで終わりません。うん。エペックスを日々見ていた息子はお三方のこともしっかり認識するようになったのです。あら。すごい。エペックスのソロ配信動画を見ながら、これは誰と私が尋ねると、ドンさん、鉄道さん、ぺちゃんこと。計算だけさん付けじゃないんだね。あれ、誰のソロ配信だとしても正確に答えることができ。すごい。すごいね。俺とペイさんの声なんて聞き分けなかなかつけない。確かにね。なんかよく言われるのにね。意見のすごいな。うん。例えばぺちゃんこさんと鉄道さんが2人で配信してる回では、うん、ドンさんいないと誰がお休みしてるのかも分かる。天才では。すごいね。耳がいいのかな。それからね、うん、エーペックス以外のゲームにも興味を持ってくれるようになり、ドンさんのマリオ見る、鉄道さんのポケモン見る、サリンショーのマイクラ見るなどいろいろとリクエストしてくるようになりました。すごい。さらにはボードゲームや毒液動画でお三方の顔も覚え、ツイッターや3人ショップに載っている写真を見せても誰が誰なのか私に教えてくれます。すごこのように2021年は息子にとって3人称お尻3称好きになり3称いっぱい見た1年となりました。うん、いつか3称さんのトークショーに息子と一緒に参加できたらいいなと思ってます。2022年もお三方の動画や雑談などさまざまなご活躍をお祈り申し上げておりますと。へー、すごいね。そんなに見てすごいね。分かってくれてるんだ。どうなんだろうね。まあなんかカチャカチャしてるのが楽しいとかそういうものなのかもしれないけど、うん、それにしてもね、うん、その声とかで理解できるっていうのは本当にすごい。2歳でしょ。すごいね。2歳でいける。そんなに声聞き分けられるもんなんだね。すごいな。耳がやっぱりいいんだろうな。すごい。相当いいんじゃないかな。なんか将来ね、うん、エリートだね。エリート。なんかその、うん、ピアノ鳴らしてすごいね。もちろん音の聞き分けもそうだろうし、ひょっとしたら、うん、FPS ゲームとかやったら足音すげえ聞けて誰だか分かるんじゃない。足音で誰だか分かる。足音誰だか分かる。これあのプレイヤーだっつって、うん、これはボットみたいな。天才どころじゃねえ。すげえな。まあそういうわけでね、本当にいろいろと送っていただきましてありがとうございました。ありがとうございました。なんか人によっていろんなことが印象に残ってるんだなとも思うし、改めてうちらってこんなことやってたんだなっていうのをね、知る機会になって本当にいいですね。思い出したよ、いろいろと。思い出した、いろいろと。うん、ありがとうございました。いや、ありがとうございました。やりたいですね。あー、どうしようかな。普通のお便りとかもあるんだけど、うん、普通おた、まあじゃあちょっとだけ読んで終わろうかな。ほい。日高さん、女性の方、サニシャミさん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。先日の放送でヒートテックなどを着込みすぎると汗をかきすぎて嫌だというような話をしてらっしゃいましたが、おいおい、うんうん、私も外仕事でやっぱり、最初は着込んでるんですが、動き出すとすぐ汗をかいてしまい、休憩の時には汗で冷えてしまうのが嫌でした。うん、そこで山用のインナーがいいのではないかと思い立ち、山用のインナー思い切って買ってみました。登山的な話ある、ね、登山用インナーがある、うんうんうん、インナーに5000円はちょっと勇気いるなと思って買ってなかったんですが、これがめちゃくちゃ快適。汗をかいてもすぐに肌から離れるので冷たくなりません。5000円か、うん、結構だね。ドライ製法なのせいか薄手なのに着た瞬間からほんのり暖かい。あ、へえ、よかったら試してみてください。私はファイントラックのドライレイヤーというものを買いましたが、ミレーのやつだと面白い感じに着れると思います。うん、面白い感じ。ミレー、これだ、うん、なんか鎖カタピラみたいなやつがあるんだって。うん、鎖カタピラだね。乳首思いっきり出るやつじゃないこれ。面白い感じに着れるじゃん。そんなのあるんだ。乳首飛び出るやつだこれ、網から。うわ、ほんとだ、鎖カタピラのやつじゃん。すごい、何これかっこよ。確かに5000、6000円ぐらい。5000円、これで大丈夫なのこの、うん、これで。いや、この網がいいんじゃない。網がいいんだ、うん、ちょっと逆に出てることによってなんかいいんじゃないの。パンツもすごいじゃん。パンツも網網
パンツもね、網あ、網から出ちゃう、飛び出ちゃう。そこ、あの、大事なところは、うん、ちゃんと、あ、網じゃない、大事だ、大事だよってなってる。あ、なってんだ。そこは網じゃないんだ、うん、そう、なるほどね。へー、すごい、あ、ほんとだ、ふんどしみたいな感じだけど、うん、ももの部分はみやみなんだ。あ、これであったかいの、なんかちょっと納得がいかないね。いや、俺もちょっと、え、どういうことなんだろう、本当？あったかいの？確かにこたつとかってこういう風になってたりするけどさ。あ、なってるね、熱い部分がそれとこれとちょっと違うだろうな。意味があるのか、じゃあ、あれはなんかあの形にすると網に意味があったのか、あの網がなんかあったかい、なんかを生んでんのか。ちょ、あれだな、タイツもあるし。確かにこれであったかいってどういうことなんだ、ねえ、ちょっとこれ、でも上下合わせて11,000円か。上下これ着てたらどう思う、そのなんか、まあ、脱ぐ機会があったとして、最終的に脱いで、いや確かになんて言うんだろうね、あ、うん、確かにこれすごいよな、忍者なのかなって言われるんじゃないへー、すごい、なんでこれであったかいんだろう。あ、女性用の上も、うん、その胸の部分はちょっとこう黒くなってるけど、うん、それ以外の部分をこう網やみにしてる感じ。あ、なるほど。背中とかなんかちょっとね、セクシーなドレス着てるみたいな感じになってる。ああ、はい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 。これであったかいんだ。あ、でも着てる画像がないね。ちょっと着てほしい。着てほしいんだけど、着てる画像が漏れなくないな。いや、あのね、あ、一個、あ、一個、あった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 、全然ある、全然ある、あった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 、おじさん、え、乳首丸見え、乳首丸見えだよ、丸見えだけど、うん、え、でも楽しそうにしてるけど、3人のおじさんがいて、じゃあ同じの見てるわ、1人ちょっと色の違うのを着てるんだけど、うん、パンチしようとしてる、1人パンチしようとしてる、してるね、グーサインも出してる、あ、1人はなんかちょっと細い体の人が、うん、オッケーって言ってる、あ、じゃあ大丈夫、同じの見てるわ。でもなんかこれで多分大丈夫ですってことなんだよね、こんな格好で。これでも法律的には大丈夫なの、捕まられるんじゃないのこれ飛び出たら外、出ていいじゃん、だって、うん、あ、でも大きなメッシュで汗を吸い取り、一つ上のレイヤーに吸収するんです。レイヤー構造になってて、うんうん、一つ上レイヤー構造になってんの、二つの構造になってんのかな、これだけで。これの上に何かを着るってこと？どうなのかな。でもこれで汗がベトつく、服が張り付くなんてことはもうないと。ああ、これが守ってくれんだ。そのベトベト感をさせないためのもので、うん、その上のやつに吸ってもらってなのかな、ってことは。これだけだとじゃあ凍える。これもでもこれだけでも水分は吸い上げられますって書いてある。速乾性あるんだって。あ、へえ。うん。で、空気を溜めて暖かい。ただメッシュなのできちんとした風対策は必要だって。いや、そうだよね。だって乳首丸見えだもん。乳首丸見えだもんね。本当。乳首出るんかな、メッシュから。いや、飛び出るでしょ。ややもするとそのサイズ感によっては出て擦れて痛くなったりもするんじゃない。かな。ちょっと興味あるな。うん、興味あるけどちょっと興味下の方に欠点が書いてあって。お。決定は見た目ですって。ああ、だよね。最初は変態扱いされました。だよね。やっぱりそうなんだ。だって重くそ出てるもん、これ、うん。そう、パンツは前から見るとふんどし、後ろから見るとティーバック。そうだよね、ティーバックだよね。うん、大事な部分以外はだってもうつるんと出ちゃってるもんね。そう。最初の顔はタンクトップタイプです。そうなのか。なるほど。ええー、ちょっと不思議だな。こんなに網やみなのに、なんかその科学なんだろうね、逆にね。科学か、うん、見た目ではなくもう科学を追求したらこうなりました。見た目はあれですけど、でもあったかいでしょみたいな。なるほどな。まあ中なんてね、そうそう見せるもんじゃないから。そうだね、確かにな、うん、ついにボクサーパンツからこれに移行する日が来るのかな。そうなのよ、これがこれが主流になるかもしれないな。もう帰ってこれないかもよ。マジで寒いからね。うん、ドライナミック。そっか。でもこれだけパンツこれにして、うん、ズボン一枚？ちょっと不安だな。いやでも大丈夫なわけでしょ。大丈夫なんじゃない？大丈夫だからこそのこの笑顔なわけだから。うん、
気にはなりますね。気になるなこれ。そんなにあったかいのかな。いや寒いからね最近本当にね。うん。相当気になるな。なんか良いものなのかもしれないね、ひょっとしたらね。群れもないみたいですね。ね、群れないっていうのはいいよね。やっぱどうしてもヒートテックさ、うん、本当にあったかくなるんだけど、うん、まあ本当汗かいちゃってちょっとなみたいな。ピタッとしちゃってたりするしね。時があるけど。パンツも結構蒸れたりするしね。いやそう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 。あるね。気になるね。気になる。気になってきた。気になってきましたね。これで着て動画あげようかな。あのいいじゃん。だから放送でさ、うん、あのドンさんツイッチかなんかでやってんじゃん。うんうん、それで一回じゃあトイレ行ってくるわっつって、その次何も それで帰ってこい、うん、無の状態で、うん、それで帰ってきたらやっぱみんなあれだよ、盛り、あの盛り上がるよ。盛り上がってもらえる。そう、なんかちょっと負けが込んで熱くなってきたらもうこれ脱ぐっつってバッて、一応心機一転だっつってこれでもうめっちゃ早く動けるわみたいな、うん、みんなヒートアップするよーってなるよ。なるかな。なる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 。そう、いいな。いいじゃん、パージしろよ。パージだね、本当にパージだね、うん、下手するとツイッチの規約でどうなのかな。乳首か NG、 乳首とこだけ、乳首 NG かな、可能性が。 YouTube はダメ、 YouTube はダメ、 YouTube は、うん、YouTube はごめんなさいだけど、 YouTube は乳首 NG、 ごめんなさい。そうだからまた養生テープ貼ってかぶれろよ。あ、真っ赤になっちゃう。そう、痒くなっちゃうから。痒くなっちゃう、ね、なるほどね。じゃあなんか貼ればいいんだ。ブラジャーをだから、え、買って、あ、じゃあ女性用のでいいじゃん、女性用 の、 そのあ、そうだね、あ、胸がね、あ、うん、確かにな、うん、なんで男性用のだけ乳首出てんのかちょっと逆にね、この時代、この時代にね、うん、おかしいよね、うん、両方やってくんないと困るよね、乳首を隠してくんないと。多分本来はでもやっぱ乳首を隠さない方が多分いいんだろうね、うん、実際のコンセプトとしては機能的には本来だから見せるために作ってないと思う。だから本来はこの男性用とかじゃなくてこっちを両方するべきなんだけど、うん、別、ただまあね、そういうお脱ぎになる機会もあるかもしれないから、そしたらみたいな。そうね、そういうことですか、うん、そう、見せたいわけじゃないからみんな、まあインナーですからね、やっぱね、インナーですから、うんうん、そう。でも山でそういうこ、どういうこと、どういうこと、何、山で、山でもしも話してる、山でもしもが起こった時に、うん、それ登山のね、見せるかもしれないじゃないですか、登山でちょっとキャンプしてる時に。別にそれは本人同士のやつだからいいけど、だからドンさんが言ってんのは、うん、不特定多数のみんなに見てもらうってことでしょ。そう、でも、まあまあまあ、やっぱそういう時はすごい早口で、うん、いやこれあのすごいあったかくいいやつで、マジで機能的にもすごいいいから、だから来てるんで来てみれば分かると思うけど、全然そういう変な意味じゃないから、ちょっと見てみて、ほらここ見て、ここ見て、ここ見て、ここ売ってるでしょ、ちゃんと5,800円するから、これいいやつなんだよっていう風に説明すれば分かってもらえるんじゃない。あ、分かってもらえるから、分かってもらえる。めっちゃ喋るなこいつって思われる。そもそもそこじゃねえんだよっていうことになるよ。だから大丈夫でしょ、ねね、じゃあしよう、しよう、ランプ消すよ、ランプ消すよって寒くないでしょ、おもろ、やれ大丈夫、そこでだからちゃんと持っていけるようになって巻き上げてやれば大丈夫なんだ。そう、早めに切り上げて、なるほど、うん、じゃないとね、じゃないとだってもう気も失せちゃうでしょ多分。まあ確かにね、いや見た瞬間かなり、うん、かなり失せるとは思うけど見られたらもう NG かな、もう見られた時にもう多分ダメだと思うけどね。そうだ、忍者かと思われちゃうから、ね、もう忍者なんだって言うしかないよ、うん、言うしかないよな忍者なんだ、ごめん、忍者なんだごめん忍者って言いながら言うからね、超面白いけどごめん忍者なんだ俺って、うん、すげえ面白いけどな。女性の場合も忍者なの、くのいちなの私っつって、そう、実は私もっつって、うんうん、いいんじゃないんだから、任務中なのっつって、うん、笑っちゃうわそんな、いいじゃん、興奮するんじゃねえかな、面白いね、うん、うんうんうん、ありがとうございます、貴重な情報すごいこれいただきましたね、うん、ではラストお豆ちゃんを読んで終わりにしましょう、うん、はい、今年最後のおまめちゃん、おまめちゃんというのは皆さんが知っている知識を教えてもらうというコーナーですが、本当にやってることかわかんないので、うん、気になった方はご自身で調べてみてください。はい、お願いします。北の国からこんにちはさん、女性の方のおまめちゃん。はい、三者皆さんこんにちは。こんにちは。はるか彼方北の国カナダからいつも動画見てます。あら、うんうん、ありがとうございます。379回、380回の雑談で。うん、私の住んでいる国カナダにちょっと関連がある話題が出ていたのでメールしています。カナダ、うん、あ、なるほど。まずは379回の、
トイレのドアを閉めるか閉めないか、うんうん、鍵をかけるかかけないかの話題が出ていたかと思います。うんうんうん、これはカナダに限ったことではなく、おそらく欧米のいくつもの国に当てはまることだとは思いますが、うんうん、こちらの方は基本的に家の中のトイレを使う際に鍵をかけないことが多いです。ほう、へえ、そうなんだ。家のトイレで家族しかいない状態ではかなりの確率で鍵はかかっていません。うんうんうん、普段からその習慣があるからか、ホームパーティーなどで人を呼んだ時も鍵をかけずに用を足す方も多いです。そうなんですね。おかげさまで私は何度か義理の家族の用足しシーンを目撃してしまいました。あ、やっぱり そうなの、ね、なので、ここからこれから海外に住む、あるいは旅行に行く予定がある方にアドバイスをさせてもらうと、うんうん、トイレのドアが閉まっている場合は中に人がいる可能性が高いということを覚えておきましょう。あ、こちら逆にこちらではトイレから出るとドアは閉めずに開けたままにしておくのが一般的です。 100% とは言いませんが、うん、事故を避けるためにこのイメージを持っていた方が無難です。なるほど、そうなんだ。じゃあ閉まってたら とにかくいる可能性があるって思ってるべきだってこと。うん、なるほど。また、380回の雑談でサンタクロースの話題が出ていました。うんうんうん、サンタさんはいろんな国に存在すると思いますが、カナダのノースポール北極宛てに手紙を出すとサンタさんから返事がもらえます。うん、宛名はサンタクロース、宛先はノースポール H0H0H0 カナダです。うん、ちなみにこの郵便番号はサンタさんの笑い声ホッホッホーにちなんだもの、 H0 でホーって言ってるんだね。うん、カナダの郵便番号はアルファベットと数字の交互の並びでできており、へぇー、 H0H0H0 で送ると届くので、へぇー、すごい。返信用の封筒や切手は同封不要ですが、お子さんが同じ家庭に複数人いる場合は手紙を一つの封筒にまとめて出してねというのがサンタさんからのお願いだそうです。カナダ国内からは11月中に手紙を出せばクリスマスに返事が届くでしょう。日本にかな、多分ね。うん、だから余裕を持って出す方がいいよ。来年は。なるほど。あ、もっとかかるかもしれないから、10月とかに出すのがいいのかな。早めにもう出しちゃってってことだね。そうだね。外の封筒は国際郵便なので英語で記入しないといけませんが、中の手紙は日本語でも大丈夫。うん、お子様と一緒に11月に入った頃にサンタさんに手紙を書いてみるのもいい思い出になって素敵ですよ。さ、なるほど。なるほどね。いろんな情報ありがとうございます。さあと言ったところで、はい、本日これをもちまして今年の雑談放送はまあおしまいになるかなと、はい、言ったところでございますが、なるほど、はい、最後にちょっとだけお知らせを、はい、どうぞ。以前私ドラマにの撮影してきたよって話をしてしましたね。はい、ありました。ありましたね。あれがですね、12月の31日と1月3日、これでも31日っつうけど、ど深夜もど深夜なんだよな。それは明けて1日じゃなくて明けて31日31日の27時だから、うんうんうん、1日の朝って感じなのかな。31の27だとそうだね。そうだよね、多分ね。うん。年越してるってことだね。うん。12月31日金曜日の27時45分から29時に第1話から第5話。おー。3時頃だ。かね。3時か。うん。で、2022年の1月3日月曜日の28時30分から4時。どういう枠なの？こんな枠あんの世の中に。4時なかなかですね。すげえ枠だね。ここに最終話となる6話放送だからもうねじ込んだんだろうね。ここならギリギリ空いてますけどみたいなんで、はあはあはあ、もういけいけいけっつってそこに無理やりねじ込んだみたいな感じだろうな。なるほど。まあまあ本当に低予算のドラマなんでね、うんうん、そういう風な感じでどうにかこうにか頑張って、うんうん、スタッフさんが頑張って動いてくれたってことで、うんうん、放送されます。タイトルが夜行漂流、うんうん、という感じで、東京 MX、 いわゆる東京の、ね、地方の、うん、地方テレビ局、東京のローカル局、ローカル局、ね、うん、とあとスマホアプリウェブサイト M キャスっていう、俺もよく分かんないんだけど、うん、M キャスっていうのがあって、うんう
まあそこでは多分リアルタイムで配信される。これは多分全国で見られるのかな。M キャスアプリさえ入れればって感じ。多分登録が必要になるとは思うけど、一応無料ですと書いてあったけどね。主演がまあいろいろいらっしゃいまして、主演の中に鉄塔という名前がありました。なるほど。名前鉄塔でいけたんですね。名前鉄塔、まあゲーム実況関連だからつので、まあ、鉄塔の方がいいだろうということで、鉄塔カッコ3人称なかったりするから、M キャスで見ようかな。あ、まあでもあの俺はその事前にさ、なんか、あるもらってたんだけど、一応あ出来上がってるやつ、出来上がってるやつを、まあちょっと恥ずかしくて見れてないですね。なるほど。まあおそらくだけど、これはあの皆さんも恥ずかしくなると思いますその共感性周知といいますか、はいはいはい、だからもうそれを我慢しつつどうにかまあ見ていただくと思う。俺らもじゃあ言える立場になれんのかな、俺とゾンさんも。どう、俺は散々テッドさんに言われたから。まあ確かにね、大根役者だの、棒読みだのね、サタクソだの、まあ多分だけど、そんなにお上手じゃないと思いますよ。いやでも意外とね、こなしちゃうのがね、テッドさんだったら。いやいやいや、あんまりね、あんま上げないでほしいのよ。いや俺だってテッドさん演劇もやってたわけですからいや上げないでほしいな。なんかね、結局こんなこと言ってハードル自分で下げてるから。そうなんだよね。なんだよ、意外とできんじゃんみたいな、ちゃんとしちゃったって、あ面白くねみたいになるのよ。そうラジオの時もそうだったからね。そう、なんだよできるじゃんみたいな。だからめちゃくちゃできるように考えとくわ。まあでもあれです、実際ドラマの内容としてはね、コミカルなもんではあんまなくて、どちらかというとちょっとシリアスめな感じなんで、まあそれはどうだろうね、まあ見ていただいて反応を話してもらえばいいかな。まあじゃあ時間もぴったりっちゃぴったりな。そうだね、なるほど。1話、まあ、15分ぐらいの本当に身近なドラマなんで、ちょっともう一回教えてもらっていいですか、時間を。時間は1話14分のショートドラマで、2021年の12月31日金曜日27時45分から29時に第1話から第5話、なるほど。29時はだから 5時だね。5時、朝の5時だ、ね、朝だ。2022年1月3日月曜日の28時30分から28時45分に最終話となる6話です、年明けだね。だからね、今年ってなってるけど年明けちゃった、年明けちゃってるね。なるほどなるほど。いや M キャスだったらあれなのかな、なんかリアルタイムっていうか、そのあれがあるのかどうかだよね。そうね、そのタイムシフトみたいなのがあるのかね。ごめんだけど、俺もその M キャスに関しては全然分かってないので、なるほど。ちょっとって感じではございますが、まあ本当にこの時間暇だなっていう人だけ見てもらえれば全然それでいいんで。あ、見逃しあるらしい、見逃し配信っていうやつですか？いや、もう見逃したら終わりじゃないかな多分な。皆さん見逃し配信あるかもですね、これ。見逃したらもう本当。まあ、その辺はね、もし鉄塔さんがもしツイッターで情報出さないんであれば、俺かドンさんがちゃんと情報出すから。そうですね、これで見逃し配信で、そう URL とか貼って、ここで見れます。いやもう年越しの後だからみんな寝てるよ多分。朝見よう、朝起きてから、起きてからね。怖い怖い怖い、うん、いいじゃん怖い怖い。なんかさ、放送でちゃんとみんなで見るみたいな。いやもう枠やりゃいいよ。まあまあまあ、よりなるほど、そんな感じでございますか、はい、ところです。はい、あとはどうですか2人は。なんかは特にはないですかね。ないです。お知らせみたいなものはなし。はい、ないです。 OK です。まあ、この動画が31日に上がるので、はい、年越し配信がやってるかな。はい、あります。やると思うので、まあまあ、ぜひお時間がある方はね、お付き合いいただければなという感じで、お願いします。夜やってると思います。のんびり見てください、はい、年明けた、来年一発目が、11日、一週だからお休みいただいて、11日からの放送にしたいと思います。はい、動画で言うと、7日はお休みになりまして、14日から上がるようになるかなっていう感じになりますね。そうですね、なるほど、はい、でテーマが、毎年これからなんですけど、
今年の抱負みたいな感じでお、うん、いただいてますので、まあ、ぜひぜひどしどし決めください。決めないとな、ね、決めないとな、ね、来年何すっかな、何すっかな、なんかあっかな、どうだろうな、考えていきましょう、はい、うん、というわけでね、もう1年雑談あっという間に終わってしまいましたけれども、はい、いかがでしたか。いや怒涛だったっすね、なんか怒涛、ね、あっという間、あっという間でしたね、うん、あっという間に終わっちゃいましたね、まあまあでも本当に1年、いやまあコロナは、ね、去年から続いて今年もまあそこまで良くはならなかったけども、うんうんうん、まあでもそんな中でもね、こうやって3人で変わらず続けられたのはまあ良かったかなっていう。そうですね、あんまりお休みもせず、うんうん、きちんとできたのはまあ良かったんじゃないですかね。そうですね、良かったと思います、うん、なのでまあ来年も変わらず、はい、まあ、ぼんやりと続けていけたらいいなと思いますので、はい、お便り等々ね送っていただいたり、まあ、送らずとも聞いていただいたり楽しんでいただければありがたいかなと。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、では三人称雑談第383回以上となります、うん、はい、それでは、次回は年明け1月14日ですね、こちらお会いいたしましょう、はい、さようなら、さようなら、良いお年を、良いお年を。